もし、いつものように目が覚めていたら。今から15年ほど前のことになります。大学生の頃東京のマンションで一人暮らしをしていました。両親が心配性だったこともあり、学生にしてはいいマンションに住ませてもらっていました。オートロック付きの駅地下で階数は2階でした。2階といっても中2階というのでしょうか、1階が半地下のような作りだったので、イメージ的には普通のマンションの1階と2階の間くらいの高さでした。リビングともう一つ部屋があり、そこを寝室として使っていました。寝室には窓が一つついていました。その日は夏の暑い日でした。朝、起きるとその窓が開いていたのです。その時の感覚を今でもしっかり覚えています。目を開けた瞬間、いつもと空気が違うというか匂いが違うというか、何かが変と思ってガバッと起き上がったんです。あの感覚は何だったのか今でも不思議に思います。部屋を見渡すと、思い切り部屋が荒らされていたのです。机の引き出しは開けられ、クローゼットは開けられ、服は引き出され、めちゃくちゃになっていました。パニックになり、大家さんに連絡して警察に来てもらい、大変な騒ぎとなりました。調べたところ、亡くなったものはバッグの中のお財布だけでした。寝室はとても狭く、私は布団を敷いて寝ていました。犯人は寝ている私を何度もまたいで、部屋を荒らしていたことになります。不思議でたまりませんでした。私は眠りが浅く、今までも何度も夜中に目が覚めることがあったのです。トイレにも起きるし、携帯のメールが鳴れば起きます。特に夏場は寝苦しく水分補給したりもしていました。その日に限って、私は朝まで一度も起きることなく熟睡していたのです。こんなにめちゃくちゃに部屋を荒らされていたのに、です。物音なくこんなに荒らすことはできないと警察の方も言っていました。目が覚めちゃったり、犯人と鉢合わせしてたら命もどうなっていたかわからないよと。犯人は、外のエアコンの室外機を使って窓から侵入してきたとのことでした。その日に限って私は窓の鍵をかけ忘れていたようです。1ヶ月ほどで犯人は逮捕されました。近くに住む男でした。警察の方からその後いろいろ話を聞いて、身震いしました。犯人はナイフを持って侵入したとのこと、侵入を狙って窓の鍵を閉め忘れたりしていないか、毎日のように室外機に登ってチェックをしていたとのこと、です。犯人は捕まりましたが、もうそのマンションには怖くて住んでいられなくなり引っ越しました。オートロック付きだからといって安心はできません。本当に怖かった体験でした。走り屋。3年前ぐらいの夏頃の話。俺は定時制高校に通ってた。学校はもちろん私服で、校則も正直緩かった。だから免許も勝手に取って通学に単車やら車で通う人も結構いたりしてさ。まあ先生にバレたら免許取り上げられるけど、誰も気にしてないって感じ。でまあ同じクラスの友達がドリフト好きで、田舎だから走れる山も結構あるから学校帰り行こうってなったのよ。で、仲間集めて車4台、6人で向かった。そこの山は地元の走り屋では有名で、休日となればギャラリー含め大勢集まる場所でさ。その日は平日だったから俺ら以外いなかったんだけど、人いない方が練習できるからあえて平日に行った。登って下ってを繰り返し2時間ぐらい車流して、そろそろ休憩しようかってなってギャラリーが集まるスペースに車止めて、あーだこーだみんなで喋ってた。そしたら1台の白い乗用車が、すげー勢いで近づいてきた。お、誰だ？って感じにみんなで見たわけよ。けどその車は明らかにドリフト向きじゃないのはわかった。車種はよく覚えてないがほんと普通の車。しかもその時夜中の2時。景色を見るような山じゃなく、というかドリフト連中以外普段ほとんど誰も使わない山道になんで来るんだ？ってその時は不思議だった。でそのまま勢いよく俺らの横を通り過ぎたと思ったら、ガードレールのないコーナーで、吸い込まれるように崖から落ちていった。一瞬何が起きたのかわからなくて呆然としてたが、おい、事故やべえわ、と言って仲間の一人が落ちた場所に走っていった。それに続いてみんなも走っていく。崖を覗いてみると、5、6メートル下に確かに車はあった。幸いにも太い木に正面からめり込む形に引っかかってた。その光景を見て唖然としてると、運転席から20代後半の男が出てきた。俺が大丈夫ですか？
と聞くと、なぜか軽快に。あ、大丈夫、大丈夫。と言い自力で登ってきた。警察呼びましょうか？一人ですか？と聞くと。あ、一人だよ。飲みすぎたわ、警察は自分から言いますから呼ばんといて。と言って誰かに電話しだした。そんな男を見て酒臭くないし、酔ってるように見えなくてとても違和感を感じたが、それに気づいたのは後からだった。電話を話し終えたその男は道端に座り込みうつむいてた。おでこの左からうっすら血が出てるのが見えたので、俺は車にあった絆創膏を持っていこうとするとなぜか仲間が。なんかあいつ変わってるし、変に巻き込まれたくないからほかっとけ。と止めようとする。けど俺はあんな事故すれば誰だっておかしくなるだろ？とその男に絆創膏を渡しに行った。あ、ありがとうございます。と、ちょっとおちゃらけた感じにその男が答えた。よく見ると坊主頭に血のついた T シャツにジャージのズボン、サンダル、部屋着みたいな格好だった。そしてまたしばらくすると車がまた来た。どうやらその男の知り合いのようだ。黒のハイエース版だった。俺らに何も言わずに、そそくさとその車に乗って山を下っていった。みんな目の前で起きた事故にテンションも上がり、それから1時間ぐらい車で話してた。結局落ちてる車はあの男がどうにかするだろってことで警察にも連絡せず、というかよくよく考えたら俺らここで違法行為をしているしそれはダメだろ。ってことでその日はそのまま帰った。それから1週間ほどしたある日、仲間の一人が焦った感じで話しかけてきた。それはあの日の山の事故が新聞やらニュースで取り上げられたらしい。そんな驚くようなことじゃないが、そいつが焦ったような感じだった理由は別にあった。つか、あの事故で人が死んでるんだぞ。と友達が言った。は？と俺は一瞬意味がわからなかったが、ニュースやら新聞では女性二人死亡と報道されてたらしい。男一人しかいなかったし何かの間違いじゃね？と聞くが、ニュースでは場所も車も俺たちが居合わせた事故に間違いないという。俺は半信半疑でその日の新聞を見てみた。確かにあの事故が取り上げられてた。しかし俺がゾッとしたのは、こう書かれていたからだ。女性二人が死亡。17歳と22歳。一人は助手席で頭を強く打っており死亡。一人はトランクからブルーシートに巻かれた状態で発見。運転手行方不明。それからその山は警察の出入りも厳しくなり、キャッツアイを設置されてドリフト連中は集まらなくなった。もしあの時車の中を見ていたらと思うと、いろいろ考えてしまう。警察には情報提供はしてない。未だあの男は捕まっていないと思う。Pちゃん、Pちゃん。友人から聞いた話です。友人が大学生の時、当時付き合ってた男性が母子家庭だったそうです。その割にもともと裕福な家系らしく高級マンション、しかも大学から近かったので格好の遊び場になっていた。友人もしょっちゅう遊びに行き、時には泊まることも。とはいえ実家だし一応遠慮はするものの、彼の大丈夫大丈夫の一点張りに負け、お互い浮かれていたのもあり、そんな日々がずるずる3ヶ月ほど続いた。問題は彼のお母さん。結構若いが、特に働くでもなくいつもほぼ在宅。それはいいのだが、本当にこんな人いるのかというぐらいひねくれた性格なのだという。息子の男友達には騒ごうが止まろうが愛想振りまくが、同性相手には冷たい。まして彼女である友人にはあからさまで、打ち解ける機会無。まあ、しょっちゅうお邪魔をすればそりゃ誰でも不愉快になるよなぁと悪く思い、これから彼が何と言おうが控えようと決意し、いつもすみませんと菓子折りを差し出した。ところが馬鹿にしたように鼻で笑い。そういうわざとらしいのいいから。と突き返された。わざとらしい？意味不明な上、よそじの大の大人がそんな言い草ないんじゃないか？と友人は憤慨し、今まで通り彼の言うことにだけに従えばいいや、と開き直ってしまった。ちなみに母側は息子に溺愛だったらしいが、幸いにも彼はマザコンではなかった。むしろそんな母親を若干鬱陶しがってたとか、いつもあんなんだから気にすんな、みたいな。その辺の面倒そうなことはとにかく干渉したがらなかった様子。ところがある週末、泊まって彼の部屋で寝ていたら、友人はトイレで目が覚めた。携帯を見ると AM4 時34分頃。
変な時間に起きたなぁと、爆睡中の彼を尻目にトイレへ行き用を足す。部屋へ戻ろうと廊下を歩いてると違和感に気づく。先ほど部屋を出てトイレへ向かった時は視界がほぼ真っ暗だった。だが今はリビングから漏れている電気のオレンジ色でうっすら明るい。おばさんが起きたのかな?と一瞬ドキッとしてすぐ部屋へ引っこもうと、ドアノブに手をかけた。P ちゃん、P ちゃん。心臓が止まるかと思ったと、暗闇に突如響いた異質な声が気になり、そっとリビングを覗き込む。声の正体は旧館長だった。P ちゃんであろうその旧館長が入った鳥かごは、テレビボードの横の棚に置かれていた。リビングにおばさんはいない。今までリビングにこの鳥かごが置かれているのを一度も見たことがなく、しかしそういえば彼が以前ペットの話になった時、母親が部屋で鳥を飼っていると一言つぶやいていたのをその時思い出したそう。誰もいないのでつい鳥の前まで行きまじまじと観察する。くちばしでカゴをついたり、鳴き声ともつかない声を出したりしている。そして時折、P ちゃん、いい子ね、お利口さんね。とか喋るのだという。友人は思わずすげえ、と漏らしてしまうほど素直に感心したという。よく仕込んであるなぁと。しかし次の瞬間。まゆみ、死ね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 。まゆみは友人の名前である。友人は目を見開き戦慄した。すると後ろから笑い混じりの大きな咳払いが一つ。驚いて振り返ると。そこはおばさんの部屋。ドアは閉まっている。しかし今の咳払いから考えると、おばさんはドアにべったり張り付いて明らかに聞き耳を立てていた。もしかして覗かれていたかも?その咳払いはそれこそ、いかにもわざとらしい不自然な咳払いだったそう。友人はすぐさまダッシュで荷物を持ち一目散に逃げた。始発までコンビニ高で時間を潰して、ショックのあまり頭は真っ白だったが、メールで彼に別れを告げた。当然しばらく揉めたし未練があって大泣きもしたが、もうそんなことどうでもいいぐらい別れてよかったと言ってた。この先あの母親がいる限りうまくいくはずがないと確信し。何が怖いって、友人がトイレに行ってる間にわざわざリビングの明かりつけて、仕込んだ暴言を聞かすために鳥を置いたのかな?と思うと。長ったらしい割に怖くなかったらごめんなさい。乱文失礼しました。あと全国のまゆみさんすみません。お気を悪くなさらず。お見合い。10年近く前、私がアラサーの頃、お見合いのようなものをした。相手はアラフォーの医者。お見合いといっても、仲人とか親の同席もなすごくカジュアルなもの。初対面の印象は、背も高く、顔立ちも整っていて、物腰も柔らかく、なんでこんな人が今まで独身?と思うくらい好印象。ただ、受け答えが、ちょっと独特で。でも、医者で高学歴だし頭がいい人なんだろう。常人とは考え方や頭の作りが違うんだろう、と思えなくもなかった。そうこうして、食事をということになり、カジュアルなイタリアンへ。二人でシェアするカップルコースみたいなもので、前菜、スープ、デザートは同じものが2人分、パスタはそれぞれ選べて、小さめピザ1枚を二人でシェア。ピザを二人で話し合ってトマト系のにしたので、私はパスタはトマト系を外してジェノベーゼかクリームソースかにしようと思う、と言った。すると、ペスカトーレとかのトマト系が良いよ、とお相手が言う。さらに、お相手もトマト系のパスタにする、と。え?となって、え?ああ、でも違う味も食べたいし、と言うと、こう言われた。じゃない、でもじゃない、はいと言いなさい。あなたは、いつもはいと言っていればいい。言ってごらん。はいって。それに対して、つい、と言ってしまうと、また、はいでしょ、と怒られる。それが私がはいと言うまで続いた。私がはいと言うと、満足そうににっこりうなずいて、そう、それが正しい、と。いやもう、私の頭の中は、何これ?何これ?とパニックで怖くなって、とにかく逆らわずに食事を終わらせて帰ろうと必死だった。
レストランを出た後、お相手はすでに二人は恋人同士というか主従関係ができたと思ったのか、この後の予定を私に伺うこともなく、当然私がついてくると思っているように歩き出したけど、仕事の呼び出しが、とか言って即逃げ帰った。そして、すぐ紹介者に連絡してあったことを話してお断りし、連絡先も教えないように頼んだ。なんだあれ、なんだったんだ、とびっくりと恐怖でいっぱいだったんだけど、お断りしたし、連絡先教えてなかったし、とほっとしてたら、後日、職場に電話がかかってきた。当時、小さい会社に勤めてて、最初の良好な話の流れで社名は言ってたんだよね。お見合いだし、隠すとか考えもせず。そして、〇〇委員の石のバツバツですが、って電話かけてこられたら事務のおばちゃんが、医者から直接電話、これは大変、何かあったのか、と取り次いでくれちゃって。とりあえず、紹介者を交えて会って、私はあなたに従って生きることはできません。私はわがままな女なんです。食いしん坊だから、食べたいものも食べられない生活はできません、と言った。すると、はいと言い続ければ、心からはいという気持ちになるよ。素直になるよ。と。紹介者もその言葉にはびっくりして、そんな洗脳みたいな、と。その後もお相手は、あなたなら素直になれるよ。あなたなら大丈夫だと話していてわかったんだ。と追撃してくるので、こちらはもう泣きそうになり、いやもうほんと無理ですから、を繰り返し相手は、素直になるのが怖いんだね。大丈夫だよ。僕を信じれば僕が幸せにしてあげるよ。僕の言うことを聞いていれば幸せになれるよ。という。そして、いやもう無理、と返す。結局は紹介者の旦那さんが間に入ってくれて、縁が切れた。本当に怖い出来事だった。犯罪加害者の子供。テレビでやってた。犯罪加害者の子供の人生が、頭のおかしい人たちによって狂わされてて、人おじとか仇をかってレベルじゃなかった。取材に応じたのは、自分の父親が自分の母親を殺したことで、犯罪加害者の子供になった人。同級生の親や近所の人が、あの子に近づかない方がいい、と言い出して友達がいなくなった、孤立した。これはわからないでもない。どこに行っても、どんな職業についても、誰かがこいつは殺人犯の子供だと垂れ込みをして、居場所を奪われるという。子供に身内はいない。殺された母の親族などがいないから、父が逮捕された後施設に入れられた。事件から20年以上経ってなお、被害者の子供であり加害者の子供である人をストーキングして、居場所を奪っていくって、どんな存在だ？ちなみに被害者の子供なのに加害者の子供でもあるため、犯罪被害者遺族が受ける保護や保障は受けてない。住むところを変えると、その家に殺人犯の子供と書かれたりドアを壊されたり、親切な人たちに迷惑をかける。仕事が決まると、そこに殺人犯の子供だと電話をしてくる者がいて、辞めるまで業務に支障をきたすこともあったと。そんな暇人がいるのか、と呆れるとともに、やってるのはどんな人間なんだ？と思った。母を父に奪われた子供の居場所を奪い続けて、どうなることを望んでるんだ？どうなったら満足するんだ？もしかして自分のしてることがどんな影響を及ぼすかわかってない、脳に問題のある人か？最初は正義中正な、と思って聞いていたが、人一人を自らの手を下さず殺しにかかってる、そのことに気づいてない人が実在することが恐ろしくなった。それとも本当に暇人が暇つぶしに、人の不幸を笑うためにやってるのか。それにしても長い期間ストーキングしてる。そいつが死ぬまで、この人は正義の告発者を装う精神異常ストーカーに怯えるのか。母の供養を心静かに行うこともできずに。ネットにもこういう人いるけど、基本的な人間としての、何かがないんだろうな。そっちじゃないですよ。ストーカー？被害に遭ったこと。ある日スーパーで買い物して、買い物袋を下げて駐車場を歩いていたら、後ろから急に腕を引っ張られた。20代くらいのパッと見は普通の男が笑顔で。そっちじゃないですよ。僕の車はこっち。とぐいぐい引っ張る。人違いじゃないですか、と腕を振りほどこうとすると。間違ってませんよ。さあ帰りましょう。と目を見て言われ、
そこで初めてこの人はヤバい人だと背筋が凍った。パニックになってしまい、助けを呼ぼうとしたけど声が出ずさらにパニックに。けど車に乗ったら終わりだ、と足を踏ん張っていたら隣に駐車していた男性がたまたま戻ってきて。異様な光景、男はニコニコ、私は震えて踏ん張ってる、によっとして声をかけてくれて、そこでなんとか警備員を呼んでくれるように頼むことができた。バックヤードで警備員が男に話を聞くが、自分は彼女の婚約者であり何の問題もない、少し彼女がナーバスになっているだけだから早く返してくれ。とごくごく自然に、時折私を気遣い引き寄せようとしながら答える。あまりに堂々とした態度すぎて警備員も助けてくれた男性も、あれ？血は喧嘩？みたいな空気になってしまったんだけど、その男のことなんて知らないこと、突然車に乗せられそうになったこと、私は結婚していて子供もいることなどを必死に話した。警備員に問いただされた男は、結婚してることも子供がいることも知っている。よくこのスーパーで見かけて好きになった。土曜や日曜も子供を連れて買い物してる。旦那と不仲、僕が結婚すればいい。という調理論をかまして結局警察に連れて行かれた。その後、男の両親が田舎から駆けつけ土下座の謝罪。私の旦那がたまたま激務で休みが全くなかったこと、夫婦仲はとても良いと知った男が付き物が落ちたようにまともになり。なぜあんなことをしたのか自分でもわからない。怖い思いをさせてしまい大変申し訳ない。と青い顔で謝罪してきて、甘いかもしれないがいろいろ考えた末、引っ越し費用と少しの慰謝料をいただいて示談にした。その後、言動がおかしいと両親が病院に連れて行ったら、脳に腫瘍が見つかったそうだ。だいぶ前の出来事なんだけど、つい最近その男の知り合いという人と偶然知り合った。聞いたところ男は手術がうまくいって、今では海外でバリバリ働いているらしい。腫瘍のせいで人格や性格が変わるって本当にあるんだなぁと思った出来事でした。ラーメン屋でのバイト。俺が以前ラーメン屋でバイトしてた時の話。その店はある地方都市の風俗街の中にあって、お客さんのほとんどは出勤前の風俗嬢だったり風俗店の従業員。そんなに大きな店じゃないけどかなり繁盛してて、俺を含めてバイトが4人いた。人気の理由は、出前。場所柄、そのあたりには風俗店のよう、店側が女の子たちのために借りているアパートがいくつもあって、そこに住む女の子たちからの出前注文が毎日何十件もあった。そのほとんどがラーメンだけとか餃子だけとかの単品注文。普通の店なら断るんだろうけど、うちの店は喜んで出前するんで、そういうお客さんからすごく人気があった。俺たちバイト4人はペアに分かれて、日替わりで店内接客と出前を分担してたんだけど、いつも俺とペアを組んでた A が変なことを言い出すようになった。出前を届けるエリアはもちろん決まってて、俺はエリアの北側を、A は南側を担当してたんだけど、その南側に変な客がいるって言い出したんだ。その客はいつも同じ品、チャーハンだけ、を頼んでくる客らしいんだけど、いつも届けてるのに声も聞いたことないし、顔も見たことないらしい。その客が住んでるアパートは、風俗街の中でもちょっと異質なタイプのアパートで、住んでる奴らはやっぱり風俗嬢らしいんだけど、アジア系とか南米系の女たち。果ては精神的にちょっとヤバい女、やまる中なんかが住んでるようだった。なんでも、A はいつも午後5時きっかりにそのアパートの2号室のドアの前に、チャーハンを置いて帰ってくるんだとか。その2週間ぐらい前にうちの店に、その辺一帯を取り仕切ってる風俗業者、いわゆるヤマルザ系の人が来て、マスターにそうするように頼んだらしい。長年、風俗街の中で営業してるだけあって、そういう特殊な客や注文にも慣れっこだったマスターは、特に深く詮索もせずにその頼みを聞くことにしたらしい。実際は、暗黙の了解みたいになってて、下手に詮索したりするとヤバいことになると思ったからだろう。その事情を聞いて、俺たちバイト連中の間では色々な憶測が飛び交った。借金で売られてきた女が住んでるとか、
国関係の指名手配犯が潜伏してるとか。A は住人の顔も声も知らなかったんだけど、下げてきた食器にはたまに口紅らしきものが付着してたことがあったらしく、住人は女に間違いないと信じているようだった。まあ俺や他のバイト連中は、実際にそのアパートに行ったこともないし、どうせ自分たちとは関係ない世界の話だと考えてたから、ちょっと気味が悪いって思ってただけなんだけど、A はかなり興味を持ってたようだった。A は顔なじみの出前客なんかにも、それとなくあのアパートの客について聞いてみたりしてたらしいんだけど、みんな一様に口をつぐんで話してくれなかったとか。マスターも、あんまり A が興味を持ちすぎるもんだから、あんまり関わるんじゃないって釘を刺すぐらいだった。ある日、バイトが終わって一緒に帰ってる時に、A がぼそっとつぶやいたことがある。俺、明日あたり、あの部屋のドアをノックしてみようかな。で、何か適当な理由をつけてドアをノックして、住人が出てくるのかどうか、どんな人物なのか確認するつもりらしかった。俺はちょっと面白くなって、いいじゃん。チャレンジしてみれば?とか言っちゃったんだけど。その翌日と翌々日は俺はバイトが休みだったんだけど、休みが明けてバイトに顔を出すと、いきなりマスターに呼びつけられた。お前、A と一番仲が良かったよな?と聞いてくる。A がどうかしたんですか?と俺が思わず聞き返すと、信じられない答えが返ってきた。あいつ、一昨日から行方不明になってるんだよ。A はその日、いつもと同じようにバイトに来て、いつも通り仕事をこなしてたらしい。そしていつもの通り、あの客の出前も届けたそうだ。その出前から戻ってきて、しばらくは店内の接客や食器洗いをしてたんだけど、気がついたらいつの間にかいなくなってたらしい。マスターはトイレだろうと気に留めなかったけど、結局それっきり A は店に戻ってこなかったんだそうだ。店の更衣室のロッカーに私服も財布も置きっぱなしで、何か悩み事とか相談されなかったか?って聞かれたけど、俺には A が失踪するほど深刻な悩みを抱えてたようには見えなかったし、思い当たることが何一つなかった。結局、A は、自宅一人暮らし、にも戻った形跡がなく、マスターが A の実家の方に連絡を入れ、家族が捜索願いを出したらしい。A はふらりといなくなるような奴じゃなかったし、服や財布を置いて制服のまま仕事中にいなくなるなんて絶対におかしいから、何か事件に巻き込まれたんじゃないか、なんてバイト仲間同士で話してた。俺は内心、あいつ、あの寮のドアを本当にノックして、それで見ちゃいけないものを見ちゃったんじゃないか。それで、なんて変な妄想をしてたけど、A がそんなことを企んでたなんてことは誰にも言わなかった。ただ、A が失踪したせいで俺があの寮の担当になったんだけど、それまでチャーハン一皿しか注文しなかった2号室の住人が、チャーハンを2皿注文するようになったことが俺にはほんのり怖かった。例の風俗業者、寮の管理人が、A の失踪後すぐ店に来てそう頼んできたらしい。なぜか片方のチャーハンは、グリーンピースを入れないでくれ、とも。あの寮の2号室に食器を下げに行って、ドアの前に2枚重ねて置かれてる食器を見るたびに、グリーンピースが大っ嫌いで食べられなかった A のことを思い出して、またほんのりと怖くなってた。もちろん、本当にただの偶然で、全部俺の想像に過ぎないのかもしれないけど、A は今も発見されていないらしい。笑い声。独身だった数年前、葬儀会館に勤めてました。お通夜の後、翌日のお葬式までの一晩は、亡くなった方と親族が控え室で最後の夜を過ごすのが慣例です。社員も一人会館に残って、夜勤扱いになります。私が夜勤に当たったその晩、控え室に入っていた葬家は、一見ごく普通のご一家だったと記憶しています。お通夜にはそこそこの人数が弔問に来ていたし、その後の親族が集まる会食の様子にもおかしなところはなかった。私は夜10時頃には、会館の従業員詰め所に引っ込み、カップ麺を食べながらテレビを見たりしていました。そうして日付が変わったら、最後の見回りをしてから仮眠を取るのが決まりなのです。その夜もいつものように、真夜中過ぎに一通り館内を見回って、親族控え室の前まで来ました。お通夜後の会食のケータリング容器やゴミは、
あらかじめ控え室の入り口に出しておいてくれることになっていて、本来は翌朝早いうちに回収すればいいのですが、私はゴキブリの餌になるのが嫌で、この見回りついでに回収を済ませていました。控え室に近づくと、入り口の引き戸が半分開いていて、足元を照らす安全灯の薄明かりが漏れています。そこに並ぶ靴が一足だけなのが目に入って、いつの間にかほとんど親族帰っちゃったんだ、結構薄情だなと思いながら、ゴミを運ぼうとしたその時、真っ暗な控え室の奥から、笑い声が聞こえたんです。驚いてかがんだ姿勢のまま固まっていると、最初は押し殺したような、くくく、というものだったその声は大きくなり、とまるで父がいじめてきて、私はもう恐怖でゴミを放り出し、必死の思いで詰め所に逃げ帰りました。詰め所のドアは内側から施錠できるのですが、なんとも気持ち悪くて、朝まで寝つけませんでした。翌朝、明るくなってから改めてゴミの回収に行くと、控え室にいたのは年配で小柄な個人の奥さんでした。何事もなかったかのようにおはようございますと挨拶を交わしたが、余計に不気味で寒気がしたのを今でも鮮明に思い出します。甘酒の忘れ物。私は一人暮らしをしている大学生女です。アパートから徒歩2分くらいのスーパーでレジのアルバイトをしています。2ヶ月ほど前から、サービスカウンターの仕事を任されるようになりました。お客様からのクレームや問い合わせなどを受ける、レジの横とかにあるやつです。そこには忘れ物や落とし物も届けられ、落とし主が現れたり電話で問い合わせが来たらわかるようノートに、拾った日時や品物を控える決まりがあります。私がカウンターに立ち始めたばかりの日、缶の甘酒が忘れ物として届けられました。赤い缶で、縦に甘酒と書いてあるやつです。スーパーの袋に入って、カートにかけられていたそうです。パートの方に、それ好きって言ってたやつじゃない?と言われました。実際その甘酒が好きで、家にストックしてるんです。バイトの休憩の時も、それをレジに持って行って、渋いねえ、とおばちゃんたちに笑われたりしていました。これです、美味しいんですよ。とか言いながらノートに拾った日時と、缶の甘酒と書きました。それから毎日甘酒が一缶忘れ物として届くようになりました。毎回カートにかけてあるらしい。3年間レジをしているけど頻繁に売れるものではないし、一度も忘れ物の問い合わせが来たこともないので、珍しいなぁと思っていました。ふと忘れ物を控えたノートを見たところ、甘酒を忘れているのはすべて私の出勤日。固定シフトのため曜日が決まっています。しかし特に気にはしませんでした。そして甘酒が忘れ物として届けられない日が来たんです。大ついに途切れた、と思いながら、締め作業までして夜0時くらいにアパートに帰宅。かけられていました。缶の甘酒が、ドアノブに、スーパーの袋に入って。これは昨日の話です。その後気持ち悪くて家に入れず、友達の家に転がり込みました。今日はバイトはなく、夕方友達についてきてもらい、家に入りましたが中は何も異常ありませんでした。明日は出勤です。また家に甘酒が届かないか不安です。つけ回された。昨日ショッピングセンターに行ったら知的障害者の人たちの外出日?だったらしく、介助の人と館内をうろうろしてた。子供ではなく、お年寄りからアラサーくらいの世代の人たちだったんだけど大声を出したり、突然走り出すから慌てて介助の人が追いかけたりしてて異様な雰囲気。そういう人って人を選別する機能に長けてるのか、大の男には近づかずに女や子供ばっかり狙うのね。幼児連れの自分はものすごいスピードで男につけ回されて、本当に怖かった。距離感も変で異様に近づいてくるし。大人の男性の知的障害者。本当に怖かったです。女性の下着のお店に逃げても、女子トイレに逃げても平気でついてきました。すぐに介助スタッフがすみませんって連行していくんですけど、介助スタッフも若い男性なのに力ずくで連行していくから、ものすごい力なんでしょうね。
声も大きいし、とにかく足が速かったのが怖かった。何の前触れもなく急にダッシュで走ってくるので。ちなみにベンチでお漏らし押してしまったらしく、ショッピングセンターの掃除の方が念入りに消毒してました。大人の男が追いかけてくるって怖いな。うちは子供が1歳半の時に、公園で3歳前くらいの女の子に可愛いって寄ってこられてあっという間に抱きつかれた。私も不意をつかれてしまってた。でも、瞬間的に感じたのはこの子違うっていうことと対応の難しさだった。子供は突然で怯えてるし、女の子に対応間違えたら子供が危ないかもって思うと、情けないことに動けなかった。すぐ女の子の親が止めに来たから何もなかったけど、子供を守れなかった、対応できなかったって後悔は消えない。知的障害者の人がたまに人を襲ったりっていうニュース見るけど、被害者は決まって女子供だよね。間違ってもヤクザに絡んだりなんかはしないから、やっぱり弱そうな相手を選んでるんだよね。うちも小さい子供二人いるし気をつけなくては。私もなぜか学生時代そういうクラスが併設されてる学校だったけど、追いかけられてすごく怖い思いしたから気持ちわかりすぎる。一度迷惑かぶると、仕方ないとは思えないんだよな。何もなくて本当によかった。朗報、Y、神様だった。タイトルにもある通り、Y は神様だった。気が狂ってるわけではない。最近知ったことではあるんだけど親にいきなり、お前は神様だった、なんて言われたから驚いたよ。始まりは Y が幼稚園くらいの頃から始まる。これを知るまでは謎だったんだが、記憶の中にお遊戯会とか誰かの誕生日とかでもなかったのに白い袴を着せられてたり家にたくさんの人が来たりしてた。子供ながらに謎に思ってて、家に来てた人とかにこんなことやってる理由を聞こうとしたら、避けられるかずっとお辞儀されるだけだったもんで、何も知ることができなかった。それを親に相談したら話しちゃダメとか言われた記憶がある。しかもその人たちがお金を渡してくれるから、うちの家は謎に裕福だった。まあここまで書いたからわかる人はわかると思うが、俺の家は名前は出せないけどとある信仰宗教の教祖だったんよね。親には聞きたくなかったから聞いてないけど、子供とかを神格化してたらしくて、子供は国、人間の宝っていう考えをそのまんま、経典みたいのにしたらしいわ。今では昔より規模は小さくなったけど、未だに実家には見知らぬ人が何十人も出入りしてるよ。まあこれを読んでる人たちは大丈夫だと思うけど、入る宗教には気をつけてね。仲が悪い老夫婦。以前、祖母の家に数年程度住まわせてもらっていた時期がある。祖母は、かなり元気でいろんな活動をしていたし、俺は気楽な大学生だったので俺にとっては、とてもいい環境だった。都心からはそう離れていない場所だったけど、最寄り駅からかなり遠くて周囲は畑や雑木林も多かった。その家ではいろいろあったけど、そのうちの一つ。隣の家には老夫婦が住んでいたのだが、この夫婦は近所でも有名なくらいに仲が悪い。仮に田中さん。田中のばあちゃんはじいちゃんそっちのけで近所付き合いをして、飼い犬を可愛がっていた。俺の祖母と田中のばあちゃんは昔から仲が良く、特に田中さんが、元気で活動的な祖母に対し、多少依存的な面があったようだ。しかし、俺が祖母宅に居候を始めた頃には、田中のばあちゃんは少しずつボケ始めていたらしい。ボケは始まっているが、調子が良い時はそれなりに元気で話も通じる、といった具合だったようだ。ボケとともに、少しずつ足腰も弱ってきていたようで、犬の散歩が満足にできなくなったのだろう。じいちゃんが、たまに散歩させていた。じいちゃんは、自分が飼いたくて飼ってるわけでもない犬の散歩など嫌で嫌で仕方なかったのだと思う。近所の人たちが色々と目撃していたことがある。人気の少ない道でじいちゃんが、犬にタバコの煙を吹きかけていたとか、蹴っ飛ばしていたとか、噂がすぐに広まった。おそらく、それらの噂は当たらずとも遠からずだったのだと思う。何しろ犬がストレスで完全におかしくなっていった。以前はおとなしい犬だったが、もう吠えっぱなし。吠え方もひどいし、相当イカれてたと思う。しかし、ある日突然とその犬がいなくなった。当然、近所では、田中さんのご主人、犬が厄介になって首は外しちゃったのね。犬が自力で逃げたのかしら？
といった噂が飛び交った。犬は確かにかわいそうだったが、うるさくてたまらなかったので、俺は内心ほっとしていた。その後、田中さん夫婦は息子さん夫婦と同居することに決まり、そこから引っ越すことになった。最後の挨拶に来た時のことを、祖母から後で聞いた。俺の祖母を好いていた田中のばあちゃんは、さよならの挨拶ついでに、こんな内容のことを言ったそうだ。犬はね、私が逃がしてやったのよ。あんなじいさんに任せてたらかわいそうだからね。あの子がいなくなりゃ、じいさんは犬が嫌いで捨てちゃったって、白状だって、みんなに思われるでしょ。いい君だわ。と、言った感じ。ただ、田中のばあちゃんはボケ始めていたので、そこまでの気が回ったかどうか。もしかすると、逃がしたのはじいちゃんで、犬がいなくなった状況から、ばあちゃんが妄想、願望などで脳内構築した作り話、本人は事実だと思ってるかもしれない、とも考えてみたが、どちらにしろ救いがない。しかし、もしじいちゃんが犬を逃がしたのなら、ばあちゃんは責めるだろうし、近所に言いふらすように思うからやはり、逃がしたのはばあちゃん自身だろうか。気泡が少し進行した時の思考や精神状態はわからないけど、正気と非正気の入り混じった状況においてさえ夫への嫌悪だけは強烈に残っていて、行動、思考に影響を与えているのはなんとも切ないなと思った。いつも公園にいる変な女。幽霊も怖いけど、やっぱ人間も怖いよって話。高校時代バスケ部で、部活はいつも体育館でやってたんだけど、火曜日はバレー部が全面使うため、体育館が使えなかった。それでバスケ部は、火曜日は体力づくりのために、近所の公園までランニング、公園で筋トレ、学校までランニングっていうメニューでやってた。で、ある日を境に、俺らが公園に着くといつも変な女がいるようになった。なんか髪はボサボサで服も薄汚い感じ、焦点合ってないような目で、ベンチに座ってブツブツ独り言言ってる、とにかく奇妙な女。まあ、最近変なやつ多いしなぁ、とか思いながら黙々と筋トレやってたんだけど、たまにじーっと俺らの方見てる時があって、その瞬間は正直怖かった。俺はできるだけ気にしないようにしてたんだけど、やっぱ高校生が20人くらい集まれば、一人は超四国奴がいるもんで、まあ、すげえ熱い日でイライラしてたのかもしれないけど、A が突然その女にキレた。あんたさぁ、いっつもジロジロ見てくるけど、なんか用でもあんのかよ。てな感じで、確かにいっつも見られてると気になるし、集中力も奪われるわけで、A の気持ちもわからないではなかったけど、あんな変な女には関わらない方がいいのに、と俺は内心思った。で、A に怒鳴られた女は、言い返すわけでもなく、ただにガムシを噛みつぶしたような顔でうつむいてた。A も怒鳴ったことで気が済んだのかそれ以上は何も言わず、俺らはそのまま学校へ戻った。次の週の火曜は、その公園にいつもの女がいなかった。さすがに A にキレられたのが効いたかな？ってことで、その日はみんな安心して、筋トレに励んだ。で、そろそろ学校戻るかって時に、ふと水道の方を見たら、A が顔を洗ってたんだけど、どこから現れたのか、あの女が横に立ってた。俺は心底ゾッとした。いきなり現れたことも怖かったけど、A の横にあの女が立ってるってことは。と、次の瞬間、その女が手に持ってたタオルを、A が水道の上に置いてたタオルとすり替えるのが見えた。A は気づかず、うつむいたまま、タオルに手を伸ばした。やばいと思った。俺を含め、それを見ていた部員みんなが、一斉に叫んだ。やめろ、触るな、やめろー。A が驚いてこっちを振り返った。と同時に、その女はすごい勢いで公園から逃げていった。俺らは慌てて A のところへ行って、すり替えられたタオルに目をやった。タオルの内側には、待ち針がびっしり刺さってた。後日聞いた噂だと、その女は精神科を退院したばかりで自宅療養中だったらしい。で、学校側が報告して、病院に戻されたらしいけど、いつまた出てくるのかと思うと毎日怖かった。結局卒業までその女を見かけることはなかったけど、A は今も元気にやってんのかな。
ともやめされた。私が友人からともやめされた話。私と A は10年に届かないくらいの付き合い。お互い大人になってからの付き合いなんだけど、出会ってから月に何度か遊んで、それ以外の日は SNS とかでお互いの日記を見たりスカイプしたりする程度だった。それでも、お互い他の友達が多忙だったので交流も高頻度で仲が良かった。頻度の多い時は月に5度遊んだこともあった。私は昔から、大好きになった友達のことは何でも知りたいと思う性格だった。相手のことを何でも知りたいと思うし知ってほしい。A と知り合う前頃は相手のことを知りたくても情報がなくて、私もそこまで痛い人ではなかったのかなと今では思うんだけど。A は趣味で創作活動をしていた。ウェブ上で公開していたりしたんだけど、雑誌とかに短い話を載せたりしていて結構ファンもいたんだ。A はファンたちの間では一匹狼タイプで、あまりつるまない人というイメージがあった。A のブログに私とどこそこに行ったとか書かれ、A ファンの間では私はちょっとした有名人だった。正直鼻が高かった。打算で付き合ってきたわけじゃないけど、もっともっと A のことが知りたいと思った一員でもあると思う。私は前述した好きな相手のことは知りたい一心で、A のことを調べるようになっていた。例えば A のペンネームでウェブ検索したり、過去のブログを読み漁るというようなことだった。A のリアとも B と仲良くなって、B のブログとかまでチェックしてた。それで、先日遊んだ時に昔の話になった。その時に、そういえば A の前のホームページ見つけちゃった。これファンの人に見つかるとまずいから削除しといた方がいいよ、と今思うと無駄でしかない助言をした。A はその場では、嘘、まだ残ってるんだ恥ずかしい。てかなんで検索してんの。と笑ってて、いやー、また A の作品がパクられてたら嫌だから巡回してたの。てかさー、こないだ B ちゃんと映画見に行ったらしいねー、どうだった？うわ、情報通すぎ。私どこにも書いてないのになんで知ってんの。と笑い話で終了した気になってたんだが、先日 A に、私のいないところで私の名前で検索するとか怖い。ネットストーカーだよ。行き着く場所がない。行動を見張られてるみたい。そもそもなんで知らないうちに B のブログまで知ってんの？ B と会ったのって一回だけだよね？私はどうしたらあんたから逃げられるんだろう？それを考えると気が狂いそう。と言われてしまった。A は私が好きになった友人のことは何でも知りたいと思う気持ちのことを知っていたし、A も説明する面倒が省けるとか、友達に気にしてもらうの好きと言っていたのでショックでした。でもやりすぎた自覚はある。大好きすぎる友達は私は作るべきではない、距離感って大事と実感しました。ちなみに上記の A の文章は、彼女のサイトの誰にも見つからない場所、ソースページのような通常誰も見ないような場所に書かれていました。あんたなら見つけるだろう、という文章とともに。デトロイト、治安悪すぎ。留学していた頃の話。カナダに留学していて友人もでき始めた頃、せっかくだし近くのデトロイトのクラブまで遊びに行こうよ、という話になった。国境を越えての遊びなんて夢があるじゃねえか、なんて思いつつその日はみんなでバカ騒ぎして、ストレス発散をすることに。帰りのバスなども含めていい時間になったけど、みんなはまだ帰らないとのことなので、俺だけ一足先に一人で帰ることにした。後々知ったんだけど、デトロイトってのは犯罪の多い街なんだよ。確かに街はスラムっぽいけど、乗り物さえ乗ってれば特に問題はないと勝手に思い込んでいたんだよね。バス乗り場までの細い一本道を歩いてる。夜ということもあり、ほぼ誰もいない道をほろ酔い気分でテクテク歩く。ザッザッザ。ザッザッザ、トット。ザッザッザ、ドドドド。なんだなんだと思って後ろを振り返ると、何か手を振りかざして走ってくるシルエットが見えた。ん？と凝視して、そのシルエットとの距離が20メートルほどのところで、心臓が飛び出るほどびっくりした。そいつは頭にターバンみたいなのを巻いて、ボロッボロの白っぽい布切れを身にまとい、両手に日本刀のようなものを握って俺を切りつけようとしてきた。俺は声にならない声を出して逃げた。細い路地を道もわからず走り回り、時には立ち止まって足音聞いたり。20歳だった俺は体力もあったこともあって貝の力から逃げ延び、
みんながいたクラブにもう一度駆け込み朝まで飲み明かしました。という実体験でした。特にひねりもなく淡々とした話で申し訳ない。田舎社会。私の出身地は関東のど田舎県です。私は地元の雰囲気が好きではありません。若干神経質なだけかもしれませんが、この地を一言で表すと監視社会なのです。というのも、ご近所さんは親戚のようなもの。聞こえはいいですが、とにかくプライバシーがない。アポなし訪問は日常茶飯事、しかも朝っぱらから来て昼前まで茶飲み話で盛り上がる。内容といえば他人の家庭の噂話や悪口。それで年寄りたちは下品な笑い声を立てるのです。インドア派の私にとっては、自分の聖域を汚されるような気がしてストレスフルな時間でした。救急車が近所に止まれば情報戦がスタートします。倒れたのは誰か、どこの病院に運ばれたのか、どんな病気なのか、発見した時の状況はどんなものだったのか。もう不謹慎の塊。娯楽がないので、こんなことがこの土地の人間の心を満たす方法となってしまうのです。不快ですね。学校の帰り道で顔見知りのおばあさんに挨拶すると。あらまるまるくん、毎朝家から見てるけど、いつもは20分頃に通るのに、昨日は遅かったねー。なんていうのです。もう気持ち悪くてたまったもんじゃありません。というかそんなことを言って何になるというのでしょうか。もうどこで誰に見られているかわかりませんので、心休まる時間はほとんどありませんでした。この土地のものはそれが当然のように振る舞っていますが、私はどうも異常な気がして最後まで慣れることができませんでした。今は地方都市に住んでいますが、他人に関心を向ける人はいないのでとても住みやすい街です。何より徒歩圏内にコンビニ、スーパー、駅があることがとてもありがたい。オチはないですが、これで話は終わりです。ストーカー。日本でも、ストーカー事件は急増している。過去3年間で報告されている殺人及び未遂事件は17件、傷害、暴行、脅迫などを含めると1000件に及ぶストーカー事件が起きているのだ。そんな中でも、衝撃の結末を迎えたストーカー事件を紹介しよう。この事件を担当したジャパンプライベートサービスの、日渡り氏に話を聞いた。1998年1月、都内に住む山本さんが会社から帰宅すると、彼のアパートの部屋の前に一人の女性が立っていた。彼女は山本さんが以前に少しだけ付き合ったことのある、恵子という女性で、半年前に山本さんから別れを切り出し、もう会うことはないはずだった。ところが女性の方は山本さんを忘れることができず、毎日のようにアパートを訪れるようになっていた。あまりにしつこく毎日のように姿を見せる女性を気味悪く思った山本さんは、日渡りさんの会社に相談に訪れた。最初は日渡りさんも、悪質なものではないだろうということで、様子を見るようにと山本さんにアドバイスをしたという。ところが1ヶ月後、山本さんが家に戻ると部屋の前には彼女の姿がなかった。安心してドアを開けて部屋に入った山本さんだったが、彼はそこで息を呑む。彼女は、部屋の中で待っていたのだった。管理人にドアを開けてもらったという彼女に山本さんは、自分にはもう彼女ができたので、いい加減彼女面をするなと思わず怒鳴ってしまった。すると彼女は突然立ち上がり、片手に持っていたカミソリをゆっくりと持ち上げ、なぜか微笑みながら自分の手首に下ろした。驚いた山本さんは彼女を病院に運び、一命を取り留めた恵子はそのまま入院することになった。彼女のこの異常な行為が恐ろしくなった山本さんは、彼女が入院している間に東京での仕事を辞めて、実家のある長野県に引っ越した。ところが引っ越してから3ヶ月後、彼は想像を絶する恐怖に襲われることになる。仕事から戻って家族のくつろぐ居間に行くと、なんとそこにはストーカーの彼女が楽しげに家族と話していたのだ。驚きのあまり声の出ない山本さんに、母親は、あなたのお姉さんになるのよ、と言った。恵子は立ち上がり。はじめまして。恵子です。よろしくね、ひろしさん。と言った。彼女は、山本さんの兄と結婚することになっていたのだ。ストーカーが自分の兄と結婚するという、信じられないような結末。彼女はその後、
本当に結婚して子供までも受けたという。これで二人は一生付き合い続けなければならないのだ。これが、彼女の望んだ形だったのだろうか。ボールプール。今日子供といった大型室内施設のボールプールに赤ちゃんが埋まってた。春休みだから角の遊び場も激混みで、奇跡的にボールプールがスカスカ、子供は喜んで入っていった。そこのボールプールは大人のふくらはぎ下ぐらいの深さで、滑り台とかバスケットボールとかついてたから子供ははしゃぎ回って、私も必死にそれを追いかけた。で、子供が角の方に移動しようとしたところでなんか違和感感じて、ああ、帽子落としてる人いるなぁ、と横目で見ながら、子供追っかけて帽子の正面回ったら帽子じゃなくて、帽子をかぶった赤ちゃんだった。ぎょっとして、思わず子供の手を掴んで動きを止めた。多分手を引かなかったら踏んでたかもしれない。その子は黄色のニットかぶって、おしゃぶりの半分から上だけが見えてた。多分これ気がつかずに踏んじゃう人いるんじゃない？ってくらい埋もれてて思わず周り見渡すも、保護者っぽい人なんていない。とりあえず赤ちゃん掘り起こして係員のところへ連れて行ったら、近くのままごとコーナーで遊んでた親子、父親と娘がこちらへ来て、ため息つきながら、うちの子返してもらえます？って言ってきた。係の人が赤ちゃんを渡して、保護者がついていてくださいと説明したところで、子供たちをボールプールに待たせてたので戻って遊んでいたら、数分後また例の父親と娘と赤ちゃんが来た、そして、また赤ちゃんを埋めてた。しかもかなり丁寧に、ボール1個ずつ鼻の下ギリギリまで置いて、めっちゃ楽しそうなの、娘。なんか怖くなってまた係の人のところへ行って、また埋めてるんですけど、って言ったら慌てて走って行った。なんか遊ぶ気になれなくなって、そのまま施設を出たんだけど、これ虐待だよね。すごく衝撃的な光景見てしまった。違和感の正体。今年から大学生なので、静岡から神奈川に引っ越して一人暮らしスタート。引っ越してきてから大学になれるまでの間は真面目に生活してたけど、慣れてきた頃にはズボラさが目立つようになってきた。ゴミ出しもそのズボラさが浮き立った行為の一つ。真面目な頃はちゃんと仕分けをして、朝に家の鍵閉めてゴミを出しに行っていたのに、後々には前日の夜、もしくは深夜に鍵開けっぱなしで行って仕分けもせずぽい。そんな習慣を続けていたら、案の定家に不法侵入されました。ある日、レポートを深夜3、4時までやっていたのでゴミ出しもその時間帯に、いつものように鍵開けっぱなしからのゴミ出しへ行き、ゴミを適当に放り投げて家に戻った。ドアを開けたらなんかすごい違和感。いやまさか？と思って玄関のすぐ近くにある風呂場に目をやった。ドアが閉まっている。俺、風呂場のドアって普段閉めてなくね？と、だんだん怖くなってきたので、左手に包丁を持って恐る恐る風呂場をガラッと開けたら。いましたとも。中年の髪ボサボサな女がね。そんで、目があったんだけど向こうは驚くどころか、こっちをギロッと睨みつけてるのよ。いやいや、睨まれるべきなのはお前だからね。その時俺はテンパってドアをガシャーンと閉めて携帯から警察に通報。全身使ってドアを押さえてたけど、壊れそうなくらいバンバン叩かれて怖かった。んで、警察が来て身柄を引き渡されたんだけど、その女が恨めしそうに。こんなはずじゃなかった。こんな冴えないブサイク男なんて、クソが。って叫んだ。勝手に不法侵入されて勝手に顔を酷評された俺はどうすりゃいいんだよ。泣きたいよ。その後警察の方に聞いた話だと、その女はたまたま俺の出したゴミ袋漁ったらしくて、住所書きっぱなしの封筒、大学生の生活感半端ないゴミの数々が出てきたことから男子大学生と判断して、隙を伺い侵入したらしい。ただ、男子大学生にどんなイメージを持ってたか知らんが、侵入したらこんなクソみたいな顔した男だったもの、そりゃ切れるわ。そもそも切れたいのこっちだって。ストーカーとかモテない自分には無縁、とか思ってるやつも気をつけろ。まず顔見てストーカーするやつばっかりじゃないし、
ブス戦とかそういう趣味の人もいるだろう。それにストーカーしてくる奴が可愛い女の子なわけないし。まあこれは俺の偏見だけど。担任の先生。小学6年の時、担任の先生に粘着された。先生は40代既婚子供2人のおっさん。特定の生徒をひいきして、他の生徒を無視するので、生徒にも父母にもあまり評判が良くなかった。うちは離婚した母子家庭だからロックオンされたらしい。私はひいきされて、どうでもいいことでみんなの前で褒められたりして、居心地が悪かった。逆に友達に同情された。先生は母にも粘着して、斜め上すぎるアプローチを展開した。ラブレターじゃなくて、連載小説を送ってきた。メールのない時代、律儀に月に一度、レポート用紙に縦書きで一枚。エロい内容ではなくて、むしろ清々しい青春もの。自分の生い立ちを小説仕立てで延々と語っていた。もちろん母は相手にしなかった。というかどうリアクションしたらいいんだこんなもの。私は頭の出来が大したことないのに、母子家庭でもやればできる的な母の見え、意地で、難関私立中学を受験させられた。まるきり無理なことは初めからわかっていた。落ちたことを知った先生が、放課後の教室に私一人を残し、君の努力が無になったのが悲しい。試験官は、君の美しい目の輝きを見なかったんだろうか。と手を握ってきた。目の輝きで受かるなら、目のでかい奴はみんな T 大かと突っ込みたかった。幸い、卒業と同時に連載小説も送ってこなくなった。最終回は、主人公18歳、旧友に堂丸をからかわれるの巻、だった。母に同情した。今でも年賀状が来て。君が組で一番だった。お母さんは元気？会いたいよ。などと書いてある。そんな担任だったので、うちの組は一度もクラス会をしてない。先日、この先生が手紙をよこした。定年退職したのでいろいろ片付けていたら、こんな懐かしいものが出てきたので送ります。という内容で、当時の漢字の小テストの答案が入っていた。自分で答え合わせをするものだったから、先生の手に渡る機会はなかったはず。赤鉛筆で書いた丸や×や点数も自分の字だ。なんで先生が持っていたのか？さらに手紙には、君は K 君が好きだったんだよね。一番の女の子には一番の男の子がふさわしかったね。とあった。いやいやいや、確かにその時は K 君が好きだったけど、なんで先生が知っている？ K 君も私も、何も一番ではなかったが、ひいきされてる派だった。ところが今日、手紙が来たことを母に言うと、ああ、あの先生、気持ち悪かったのよ実は。と言い出した。連載小説を送ってきただけでなく、数回電話をかけてきて困ったことがあったら相談に乗ると言いつつ、なんか誘うようなことを言っていたらしい。もちろん母は相手にしなかったが、私には心配かけまいと今まで黙っていた。先生は退職して暇になって、いろいろ懐かしんでいると思えばほのぼの系の話なのだけど、昔の粘着と母の話を聞いたらもっと、気味が悪い。手紙をもらったからには返事というかお礼状を出すべきだろうけど、関わりたくない。食肉加工場。俺は地元で就職してるんだけど、つい1週間前、東京の大学に行ってる中学時代の同級生から電話があった。それぞれ別の高校に行って、こいつとは卒業以降連絡がなかったんでちょっと驚いた。出てみると、中学2年の社会体験学習の時のことをできるだけ詳しく思い出してみてくれ。と思いもかけないことを聞かれた。なんで今頃そんなことを聞くんだよ、と問い返すと、訳は後で説明をするという。中学2年の時はそいつと同じクラスで、確か俺が班長で4人グループで郊外にある食肉工場の見学に行ったはずだ。自分たちが興味のある分野、俺たちなら食品加工用を選び、電車で日帰りできる範囲から訪問先を決めて自分たちで連絡を取り、出かけて行って何らかの体験をさせてもらったり、質問に答えてもらったりするという活動。もちろん担当の先生も連絡してくれるし、校長からの依頼状も出る。俺たちはその時菓子工場を狙ってたんだが女子のグループに取られてしまい、それでソーセージなどを作ってる工場にしたんだっけ。
俺が班長だったからアポの電話をかけたんだけど、市内の有名工場には日時の都合が合わず断られてしまって、酪農家の有志が立ち上げたという郊外にある小規模な工場を訪問したのを、そいつ、以下友人との話の中で思い出した。当日バスと歩きで9時頃に着いた工場は、想像してたよりも大きな建物で、若い女の人と年配の男の人が迎えてくれた。俺たちはまず生産過程を見学させてもらう予定で、受付で衛生服と帽子をつけさせられ、消毒を受けて工場内に入ったんだが、最初に入ったホールのようなところに大きな紙棚があるのに驚いた。質問をすると、これは畜根をお祭りしてあるのです。という答え。どうやら原材料となる、豚や牛などの御霊を鎮めるためにあるらしかった。その後、原料肉から形を作り、燻煙し、加熱し包装するという過程を一通り見せてもらった。衛生に関わることだけに体験することができる部分はなかったが、俺たちは場内にこもる熱気と機械の音、それから無言で黙々と作業をする少人数の従業員の様子に圧倒されっぱなしだった。その後、小会議室であらかじめ考えてきた質問に答えてもらうことになったんだが、友人がトイレに行きたいと申し出た。すぐそこだから、と簡単に場所を教えられて一人で行ったものの、なかなか帰ってこない。女の人が様子を見に行ったが、しばらくして戻ってきて。お友達は気分が悪くなったようなので、保健室で休んでもらっています。原料の匂いや熱に当てられたのかもしれませんね。ということだった。俺たちは友人抜きであれこれ質問をしたが、どれも丁寧に答えてもらった。製品はほとんど外国に出しているというのが意外だった。その後、まだ人のいない社員食堂でハムやソーセージを試食させてもらうことになり、とても美味しかったのを覚えている。お土産をもらって帰る段階になって、別の女の人に連れられて友人が戻ってきたが、顔色が優れない。俺たちは学校に帰って今日の体験を新聞にまとめる活動をしたが、友人はやはり具合が悪いようで、そのまま早退し翌日から学校を2日休んだ。ここからは友人の話をまとめたもの。俺、あの時具合が悪くなっただろ。トイレに行く前までは何ともなかったんだけど、行く途中の廊下に開いているドアがあり、前面に黒いカーテンがかかってる大きな窓があったんで、何気なく入って隙間から覗いてみたんだよ。そしたら、そこからずっと下の方に広い部屋が見えて、大きな機械についた変電所にあるような電極がいくつもうなってた。その周りを、先が尖った白い頭巾をかぶった人が数人歩き回ってて、床に大きな五角形の星が書いてあったと思う。窓を触ってる手にビリビリという振動を感じて、そしたら急に頭が猛烈に痛くなって、その場にしゃがみ込んでしまったんだ。すると背後に俺たちの相手をしてくれていた女の人がいつの間にか来ていて、保健室に連れてってくれた。そこには白衣を着た年配の女の人がいて、俺はゼリーのようなものを飲まされてベッドに寝かされた。そこで夢を見たような気がするんだ。はっきりとは覚えていないけど、ベッドの周りを、白い頭巾と白衣の人たちに囲まれている夢だ。頭巾の穴から覗いているのは、人間じゃなくて動物の目だと思った。そこで目が覚めると、頭痛はなくなってて、その代わり胃がちょっとムカムカした。さっきのジョイさんのような人が大丈夫ですかと聞いたんで、無理をして迷惑かけてすみませんでしたと答えて、お前らのとこに戻ったんだよ。でもその後も調子悪くて学校を休んだりしたけどな。で、なんでお前のとこに連絡したかっていうと、この間、大学の部活の合宿の後に血尿が出た。顧問の先生が心配してくれて検査のために入院したんだが、その時に、腎臓が片方ないことが分かったんだ。医者の話では生まれつき片方しかないのだと思うが、それにしては臓器の発育の仕方などにおかしな点がある。しかし体に摘出手術の跡などが全くないんで、そう考えるしかないだろうとのことだった。これを聞いた時に、なぜかあの体験学習のことが頭に浮かんできて気になったんでお前に連絡してみた。まあ気のせいだろうとは思うが、ただネットであの時の工場を検索してみたんだけど、全く引っかからないんだよな。田舎なんで宣伝してないのかもしれんけど。こんな話だった。先日の日曜日にバイクで、見学した工場の場所を思い出しながら行ってみた。
するとどうやら解体されてしまったらしく、大きな建物だった後は草地になって、その端の方に黒い磨かれた石の碑が作られていた。碑には、築今、と大きく彫られていて、その後ろに小さく五角形の星マークがついていた。近所の人に聞くと、もう数年前に廃業してしまっているとのことだった。従業員は地元採用ではなかったんで、詳しいことを知ってる人間はいないと言われた。嫁観察日記。なんか琴音が気持ち悪い。私と琴音は高校も大学も一緒だけど学年が全然違うし接点はなかったのに、やたら一緒の学校卒を主張してくるんだよね。それだけなら義理の仲を気遣ってるのかなと思ってたんだけど、私が転職したらその会社にバイトで入ってくる。私が仕事辞めてパートになったらそのパート先にバイトを変える。離れた場所なのにわざわざ同じスーパーで買い物。気のせいだと自分に言い聞かせてたけど、琴音と鉢合わせが嫌で、今度はわざと遠い高めのスーパーで買い物するようにした。そしたらまた琴音が来た。思い切って、なんで私がここのスーパーで買い物するようになったか聞いてみたら、お姉さんとこのゴミがここのスーパーのレジ袋で捨てられるようになったから、推理したの。って笑顔で言われた。夫は、たまたま見かけただけだろって。だから買い物は週末、夫と一緒に行くようにしたら、やっぱり琴音が現れた。車で遠くに行くようにして行き先は内緒にしてたのに。偶然、夫が見慣れない携帯をダッシュボードに見つけた。琴音のだったよ。琴音2台持ってた。義両親と夫が問い詰めたけど琴音だんまり。そのまま1ヶ月平穏だけど、もう気持ち悪い。結婚半年だし夫を嫌いになったんじゃないけど、このままうやむやになるのなら別れたいなぁ。2ヶ月後。現在は離婚も視野に入れて別居中です。夫が我が一応問題視はしてくれていたものの、私側との温度差がありすぎることと、琴音の気持ち悪い行動が次々明らかになり、私が耐えきれなくなったのが理由です。私は気づかなかったけれど、琴音の私への監視行為は、婚約前からあったみたいです。私の友人だけでなく知人レベルの人のことまで調べたり、琴音の休校やバイトが休みの日は、一日中私の行動を監視もしてたようです。最初は私がどこへ出かけたかを記録する程度だったようですが、最終的に何時何分に玄関を出た、何分の電車に乗った、どの店に入った。何時にベランダに出て洗濯物を干して、いつにゴミを捨てに出た、新聞を取りに出た。近所のこんな背格好の中年女性と立ち話をした、といった私監視用ノートを作ってました。気持ち悪くて、一切琴音に近づいて欲しくない私と、良くない行動だけど、今度から控えめにすれば問題ないという義両親との間で夫が板挟みになりました。板挟みになった結果、夫は私に、お前も神経質すぎるところがあるから反省しないと。と言い、夫自身のことも嫌になった状態です。実害が出てないから、今後ストーカー行為をやめれば問題ない、琴音と私が仲良くしてしょっちゅう一緒に遊ぶようにすれば解決する。というのが夫側の考えです。たまらなくなって自分の両親に打ち明けて、両家で話し合いましたが、平行線でした。私実家側は琴音が何か内面にトラブルを抱えてるのではないか？まずそれを解決してほしいと考えてました。夫側は、少々行為が行き過ぎただけなので、少し控えめにすれば問題なし、むしろ仲がいいのはいいことと言いました。琴音がしょっちゅう現れるので、パート先にも迷惑がかかったので辞めました。子供もいないので、離婚するなら今のうちという思いがあります。なぜ琴音がこんなことをしてるのかですが、理由はないようです。最初はブラコン気味の琴音が、お兄ちゃんの彼女がどんな女なのか知ろうとしたのがきっかけのようです。同じ出身校で友人や知人のつてで私のことがわかるので、どんどん調べていくうちに止まらなくなったようです。私の情報をコレクションし尽くして、目新しい情報がなくなってしまったので、今度は私の生活監視が日課になったと言っていました。
すでに生活習慣になってるので今すぐ辞めることが難しいので、少しずつ減らすと言われましたが、私には受け入れることができませんでした。琴音可愛さに異常としか思えない行動を、少し凝り性なだけと捉える義実家も夫も怖いです。もともと凝り性で、アイドルの追っかけもしたことがあるけど、だいたい1、2年で興味が他に移るからとも言われましたが、弁護士さんも幾人か当たりましたが、離婚理由には少し弱いようで時間がかかりそうです。私に過呼吸が出たので一応診察は受けましたが、決定打になるかどうか。友人知人に私の情報を出さないようお願いをしたため、琴音が孤立傾向になってしまい逆効果になってしまいました。私も親も最初はどう対処していいかわからず、いろいろ対処を誤ったのかもしれませんが、正直疲れてます。先が見えない状態ですが、また夫側と話し合いをする予定です。7ヶ月後。以前、琴音に執着されてたと書き込んだものですが、やっと離婚が成立しました。捨てたゴミのゴミ用にしていたスーパーの袋まで調べてというのは、やっぱり異常だというのは、ようやく元夫も理解してくれました。琴音は私と元夫が別居後もしばらく私に執着してましたが、できるだけ私の情報を出さないようにしたことで、私の情報を持ってると、琴音が思った相手である元夫や、私が縁を切った元知人に付きまとうようになったらしいです。元知人の方は、以前から面白おかしく持った内容や、嘘の話を琴音やその他の人に話したりしてたので、縁を切りました。ですが、その後も琴音にいろいろ話していたようで、私の情報が欲しい琴音は元知人とよく会ってたようでした。ただ、本当の情報が欲しい琴音は彼女の嘘情報を確かめるために、今度は元知人の身辺を調べたりチェックしたりするようになったようです。幸いと言ってはなんですが、おかげで、元知人に巻かれた誤解も晴れて、琴音からの執着も少しマシになっていました。さすがに、身内でもない婚族でもない赤の他人へのストーカーまがいのトラブルということで、元義実家も考えるところがあったようです。元知人への付きまといを自分の両親や兄に制限された琴音は、今度は自分の兄を調べるようになったらしいです。おそらく、別居中の私の情報を得るには、その夫に聞くのが一番と考えたのだと思います。ですが、離婚の話し合い中で、直接私と会っていない元夫に、琴音が満足するような情報がなかったからだろうと思いますが、琴音は実刑である元夫を監視するようになったようです。別居中で元義実家に住んでたせいで、元夫は琴音に、文字通り24時間監視されたそうです。何もかもやりすぎな琴音だと思ってましたが、元夫への監視の話を聞く限り、元知人に対してにしろ、私に対してにしろ、血が繋がってないということで、琴音なりにセーブしていた部分があったんだなと思いました。結局、元夫は私の訴えを理解して離婚に応じてくれたというよりも、琴音からの執着から逃れたくて、私と離婚すれば自分は琴音から逃げられると思ったのではないかと思います。離婚の話し合いで、私は琴音が私の行動を記録してた3年連用日記が気持ち悪かったので、強く希望して、慰謝料を半分に減額するのと引き換えに、その日記帳を回収しました。本当は処分を要求したかったのですが、琴音の執着が普通ではなく、処分したと言いつつしないのではと考えたので、こちらで処分することにしました。ですが、弁護士さんの勧めもあり、処分せずに私の見えない場所で保管ということになってます。琴音はミニーマウスの絵の日記がなくなったことで、ミニーが、と錯乱したようになってたそうですが、あれはもう二度と戻らないと告げられるとおとなしくなったそうです。それからは私への付きまといも何もありません。弁護士さんからの伝え聞きですが、今はまた3年日記を購入して、今度は元夫について記録し出したそうで、今、元夫は家出してるそうです。それでも、琴音を受診させるつもりはなさそうだということです。慰謝料は一括でしたし、元知人からも謝罪も受けて、あとはもう何もないので、もう二度とあの人たちと関わることはないと思います。地域のルール。10年ほど前に、私は閑静な住宅街へ引っ越ししました。和やかな雰囲気も感じられる場所でしたので、ここなら快適に暮らせると期待に胸を躍らせていました。
近隣住民の方も、困ったことがあったら何でもおっしゃってくださいね、と親切に言ってくださり、新婚の私たちとしてはとても心強かったものです。ところが、5年ぐらい経つと相方の浮気が発覚して会えなく離婚。子供はいなかったのですが、家のローンがありましたので、私は仕方なく一人で暮らすようになりました。一人身となってから、自治会のイベントへ参加することもなくなりました。私自身が忙しいというのもありましたが、一人で活動するのは気が引けます。妻がいた時は積極的に地域の行事へ参加をし、特にお祭りでは色々とやっていたのですが、そんな気も失せました。そこで自治会を脱会したのですが、その頃から近隣住民の雰囲気が変わったのです。自治会を抜けてから、まずま向かいの住民が私を無視するようになりました。顔を合わせたら挨拶や会釈など当然だったのですが、こちらから声をかけても一切答えてくれません。過去にゴミ出しのことで相談に乗ってくれた親切な方だっただけに、ショックでした。それだけではありません。私の家の周囲にいる住民、すべてが同じような態度なのです。これは明らかに、私が標的となっているんだなと感じました。ですが私はそんな対応も気にせず、放置していました。くだらないことをする人間は、所詮器が狭いということです。むしろこっちが関わりたくありません。ところがこのケースではそれがまずかったのです。虫だけに収まらず、嫌がらせが始まりました。最初は自宅にゴミが投げられた程度でした。実際に私が見たわけではないので、近隣住民の仕業かは特定できません。ひょっとしたらカラスや野良猫がやったのかもと思い、しばらく静観してました。すると今度は、ゴミステーションに自分が出したゴミ袋が敷地へ戻されるという事件が起きました。朝、仕事へ行く前に出した私のゴミが帰宅すると、玄関に置いてあります。一回だけならまだしも、立て続けなので嫌がらせであることは明白です。とりあえず、状況を抑えるべく監視カメラを自宅につけました。ところがカメラを設置した途端に嫌がらせがぱったりとやみ、証拠をつかむことができません。実害さえなければ、とても住みやすい場所です。近隣住民との関わりも、どうせ普段からないわけですから気にしなければなんてこともありません。やっと平和な日々が送れる。そう思いました。しかし今度は、無言電話がかかってくるようになったのです。非通知なので誰からかわからず、固定電話の回線を外しても携帯へかかってきます。きっと地域の人たちがやっているのだろうな、とは思ったのですが、そんな状態が続いてメンタルが疲れてしまった私は、引っ越しを決意しました。引っ越し当日、最後だと思い、嫌がらせをしてきた連中に今までの怒りをぶつけました。すると、なんなんだお前は、と逆に暴言を浴びせられ、自治会は入会したら脱会するな。地域のルールを破るやからはここにはいらない。引っ越しをするみたいだが、これで生成する。と言われました。引っ越しする際は、その地域がどういった場所なのか入念に下調べをしなければいけないな、と身をもって体験した出来事でした。ひき逃げ。小2の時、友達のお父さんにひき逃げされたわ。私は青信号で渡ってたのに、相手が思いっきり信号を無視して突っ込んできた。ものすごい音と車のボンネットに乗り上げて、地面に叩きつけられて少し頭を打った。多分あの時急ブレーキを踏んだんだと思う。友達とそのお父さんが車から出てきた。お父さんは私の首根っこ掴んで。あ、怪我大丈夫だよね。これ俺悪くないからね。気をつけてね。とフリーズして動けない私を引きずって道路の側に放置し、爆速で逃げていった。びっくりしてそのまま道路に寝っ転がってたと思う。ところが、ひき逃げした現場が、集団登校のリーダーである6年生のお兄さんの家がやってる、割と繁盛してる蕎麦屋の前。土曜日なのにランチやってるということで並んでた、たくさんのお客さんたちが事故に気づいて、ひき逃げ、女の子が跳ねられたぞ、と騒いだ。しかもお父さんが私をどけた隙に、バッチリナンバーも押さえててくれてた。すぐに警察と親が呼ばれた。うちの母親は、お母さん、私は大丈夫だから、と言っても聞かず、反響欄になって医者に連れて行った。私は警察に、〇〇ちゃんのお父さんが、車で、なんかぶつかった。痛かったし、首掴まれて引きずられたと繰り返してた。
友達のお父さんは、私子ちゃんの見間違いで逃走としたし、友達も口裏を合わせさせられてたらしいけど、証拠を突きつけられて諦めて罪を認めた。友達の家は離婚した。お母さんと友達だけ引っ越していった。最後に、私ちゃん、ごめんね。お父さんに嘘を言えって言われた、と泣かれ、私も号泣してお別れした。もう20年くらい前の話。友達のお父さんは町医者だったから引っ越さず、今でもうちの近所で医者やってる。パチンコにはまりすぎた人の悲惨な末路。これはパチンコ屋で自殺した方を目撃した知人から聞いた話です。それは海丸語りのモチーフとなった機種や、大工さんをモチーフにした台が大変人気だった時です。ある主婦の常連客が、毎日のように某パチンコ店に来店してました。その方はいつも銀、ラパラ、椅子を決まって売っていたそうです。一見は勝ったり負けたりを繰り返していました。でも日に日にだんだんと顔色が悪くなっていったらしいです。予想ですが、だいぶ負けが込んでいたようです。時には家族と思われる方が、その常連客を無理やり連れて帰ることも多々あったようです。それでもその主婦は次の日も、また次の日も、そのパチンコ店に来店していました。そしてついにその日が来てしまいます。彼女はいつものように来店し、遊戯をしていました。何時間も遊戯した後、彼女はトイレに向かいます。しかし、いつまで経っても彼女がパチンコ台に帰ってくることはありませんでした。パチンコ店は閉店時間を迎え、店員たちが店じまいの準備をする中、一人の男性が来店します。男性が店員に、女房が来てないか?と聞くと、店員はどのような人か聞き返しました。いつも来てて決まった台にいる60ぐらいの女だ。店員はその常連客を知っていたので、店内や防犯カメラの録画データを確認しました。すると、その女性がトイレに入ったまま出てきていないことが判明したため、女子トイレに向かいました。個室ドアが一つ閉じられていました。ノックをするが反応がありません。大丈夫ですか?と声をかけても同じです。仕方がないので無理やりドアを蹴り破ると、そこには首を吊ってすでに冷たくなった彼女がいました。店員は急いで彼女を紐から離し寝かせ、他の店員に急いで救急車を呼ぶように言ったそうです。そこへ騒動を見た先ほどの男性が走ってきました。店員が事情を説明しようとしたその時、男性が、こいつめ。と叫びながら、なんと彼女の泣き殻を思い切り蹴ったのです。こいつめ、金を全部使いやがって。一人だけ楽になりやがって。許さねえ。絶対に許さねえからな。そう言って店員たちが止めるのを突破し、彼女の顔が潰れるほど蹴ったそうです。その後警察を呼び、救急車が到着して亡くなった彼女と、彼女の遺体に暴行を加えた男性が連れて行かれました。知人が後日に噂で聞いた話では、その常連客の女性は家族がパチンコをやめさせようとしたのにもかかわらず、家族に嘘をつき金を騙し取るような真似までして、持っている金すべてをパチンコの遊戯に費やしてしまい、すべてを失ってしまったようです。そんなことがあったから、夫はあのような行動に出てしまったんでしょうか。パチンコやお金は人を狂わしてしまう怖いものかもしれませんね。警察と名乗る男。当時付き合っていた彼氏の車が車上荒らしに遭い、ダッシュボードに入ってた免許証、財布やらを盗まれた。すぐに警察に被害届を出したが、捜査らしいものもなく常習犯で証であっさり終了。車上荒らしから半年ほど経ってから、なぜか警察を名乗る人物から私に連絡が来た。高速道路のパーキングエリアのゴミ箱から大量の財布が発見され、その中に彼氏の財布も含まれていたそうだ。免許証から被害者本人に電話連絡したが、なかなか繋がらなかったそうで困っているという。見つかった財布の中に私の顔写真、住所、電話番号付きの名刺が入っていて、その名刺に記載してあった私の電話番号にかけてきたそうだ。で、警察を名乗るその男性は、財布をわざわざ私のところに届けに来てくれるという。
財布が保管されている警察署が我が家から遠いので来るのが大変でしょう、というのが向こうの言い分。で、待ち合わせ場所に駅前の喫茶店を指定された。ちなみにおしゃれなカフェって感じじゃなく、コインのゲーム機があるような喫茶店。わざわざ届ける、しかも警察署ではなく喫茶店で、本人ではなく彼女に、なんかやばいものを感じたので、こちらの方から警察署に取りに行くことを伝えると、あっさり電話を切られた。財布が保管されているという警察署に電話をしたら、盗難された財布は確かに見つかったそうで、パーキングエリアで見つかったという話も本当だった。でも本人以外に連絡するというのはありえないし、まして喫茶店で受け渡しをするなんてありえないって言ってた。私が代わりに引き取りに行くと言っても、本人以外はダメって拒否された。あの時指定された喫茶店に行ったらどうなってたんだろうって考えるとガクブル。犯人は状況から考えて、C 国の窃盗団らしいって警察が言ってた。C 国人も怖いが、警察内部の人っていうのも怖いよね。マスコミ。これは友人から聞いた話なんだ。友人から聞いた話をまとめて書くけど、一応一人称は俺ってことで。俺がまだ小学生の時の話なんだが、当時はバスジャックとか榊原とかで未成年が危ないって話で持ちきりで、それに便乗したみたいに犯罪に手を染める奴もいたし、マスコミも盛り上がりまくりでさ。未成年がガラス一枚でも割ったらテレビ局が飛んでくる。本当に異常だった。それで学校側も躍起になって生徒たちを抑え込もうとするわけ。それこそ万引き一つで自分の首が危ないからね。当然といえば当然なんだけど、今思うとその2年くらいかな、毒入りカレー事件とかでほとぼりが冷めるまで嫌にピリピリしてたような気がする。前置きが長くなったけど、そんな異常な時代があったんだってのが話したかった。当時俺はウサギとニワトリ小屋の飼育員だった。ずっと図書委員だった俺は、じゃんけんに負けて飼育員になったのを覚えてる。インテリ気取ってたし、ちょっと潔癖だったから死ぬほど嫌だった。うんこの掃除とかもかなり嫌だったし、生き物に素手で触るのも嫌だった。でも怒られるのも嫌だし、一人でやるわけじゃないからなんとかやってたんだと思う。ある日、当番でクラスメイトと鶏小屋の掃除をしてたら、同じ当番の二人がふざけ始めた。一人で掃除するの嫌だったし、かといって埋まる子まみれの小屋の中で一緒に駆け回るのも嫌だったから、ちゃんと掃除しようよって言ったら、その二人はそれが面白くなかったらしく、俺を鶏小屋に閉じ込めようとした。二人がかりで小屋の扉を閉めてクスクス笑ってるの。俺はもう反響乱になって、扉を開けようとガタガタやってたら一瞬扉が開いた。二人はちょっと勘に触ったらしく、体重をかけて扉を押してきた。その瞬間、扉に飛び込んできた鶏の首が嫌な音で折れた。その後はよく覚えてないけど、その二人が一生懸命俺に罪をなすりつけようとしていたのをなんとなく覚えてる。それで喧嘩両成敗みたいな形になって反省文書かされたんだけど、俺はめちゃくちゃ納得いってなかったから反省文にも、僕は悪くないです、って内容の文章を書いて提出して怒られた。そしてその数日後、小学校でウサギが殺された。当然マスコミとかテレビ局とかが押し寄せてきた。確か使われた凶器がコンパスとか彫刻刀とか学生しか持ってないようなものが使われたとかで。それから数日間集団下校になったんだけど、周りの同級生は俺のことを犯人扱いしてた。鶏を殺したのはあいつだ、って同じ飼育員の奴らが言いふらしてたのもあって、みんな腫れ物を触るようだった。それから数日後、自宅の前でカメラを突然向けられていきなりインタビューされた。いきなり、君鶏を殺したの？どんな気分だった？君がやったんでしょ？悪いと思わないの？と聞かれた。怖かったから、ごめんなさい。死んだのは気の毒だったけどでも僕は悪くないです、と答えた。数日後ニュースで俺の顔にモザイクがかけられて、衝撃、小学生はウサギの命をどう思う？みたいな見出しで、ごめんなさい。死んだのは気の毒だったけどでも僕は悪くないですと、あたかも俺が殺したかのように編集された映像が流れた。放送から数日後自宅の塀に、悪魔、と落書きされた。無言電話もたくさんかかってきたらしい。
俺は学校に行かなくなった。家のチャイムが鳴らされて出てみたら誰もいないというのが続いた。両親は共働きだったので、俺は一人でいることの方が多くなった。俺が一人で留守番をしていると、誰かが家のドアを叩く音がした。一人の時は出ちゃいけないときつく言われていたので、部屋のリビングでうずくまっていると、ガサガサと庭に回る音がする。怖くなってガタガタ震えていると窓を叩く音がする。びっくりして振り向くと、そこには灰色のトレーナーを着た太った男が立っていた。俺は怖くなってその場でヘナヘナと座り込んでしまった。なぜなら男が下げているビニール袋には、血がべっとりとついていたから。多分何かの肉片をビニールに入れて持ち歩いてたんだと思う。男はゲラゲラ笑いながら俺の方を見て笑った。俺がボロボロと泣き出すと男はビニールから肉片を取り出し、リビングの窓に向かって肉片を投げ始めた。ボン、ボン、ボン、と肉片がガラスに当たる嫌な音がする。中には何か小動物の頭だとわかるものもあった。その後のことはよく覚えてないが、俺は家の風呂場の隅でガタガタ震えてるのを発見されたらしい。犯人は捕まった。当時のニュースで、家宅侵入し動物の死体を遺棄した男ってな具合に報道されたのを覚えてる。少年犯罪じゃなかったから随分あっさりとしたニュースだったような気がする。今でも思い出す。男が血まみれのガラス越しにニヤニヤ笑いながら。お前がやったんだよ。お前がやったんだよ。と言ってたのを。あの男がすでにシャバに出てきてると思うと、シャレにならないくらい怖い。変な宗教。昔母親が条霊という、手をかざしで病気を治す宗教にハマっていたんですよ。かなり大きな教団支部にも、電車で月1ぐらい俺と姉を連れて行ってました。俺が小学生1年になった冬、風邪をひいたんですよ。で母親は薬をくれずに条霊です。当然学校も休ませてくれませんからどんどん風邪は悪化します。4日ほどそういう状態が続いた頃、母親が俺を連れて家を出ました。やっと病院に行けると思っていたら、母が連れてきたのは近所の教団支部です。そこの偉い人が俺に条例するんですが、そんなので治るはずがありません。正直正座するのも辛いんですが、周りで信者の人たちも俺のために祈ってくれてますし、子供だからその異様な雰囲気が怖くて何も言い出せません。次の日学校で倒れた俺は、保健室で薬をもらい担任に家まで送ってもらいました。2階で寝ていたんですが、気分が悪くなって下のトイレに行こうと思ったら階段で吐いてしまい、そのまま意識がなくなりましたよ。その後、目を覚ますと病院のベッドに寝ていました。もう少しで肺炎になって、取り返しのつかないことになっていたそうです。俺が倒れた時に姉が、弟が死ぬ、と隣の人に言ってくれたので、救急車を呼んでくれたそうです。医者に、そんなことで病気が治れば私たちはいらないでしょう。もう少し子供のことを考えてあげてください、と母が説教されていました。何日かして退院した俺に向かって母が言った。信仰心が足りないあんたが悪い。という言葉とその時の顔が、今でもたまに夢に出てうなされますよ。ケイドロ。最近の小学校は部外者の立ち入りをかなり厳しく制限しているようで、校門前に警備員が立ってるところもあり、当然校庭には子供たちか教師の姿しかない。でも僕が子供の頃は、校庭までなら部外者でも当たり前のように入ることができた。なので、放課後や休日には中学生がサッカーをしていたり、たまに成人しているであろう大人までボールを使って遊んでいることもあった。小学校4年生の僕たちは、サッカーやバスケットにもハマっていたけれど、男女で遊べる軽泥がちょっとしたブームになっていた。ボール遊びは男女で実力差が出てしまいがちだけど、かけっこの類なら身体能力の差なんてほとんど関係なかったし、勝ち負けというより、ゲーム性を楽しんでいたんだと思う。有名な遊びなのでほとんどの人がルールを知っているだろうけれど、軽泥は警察チームと泥棒チームに分かれてやる鬼ごっこだ。地域差はあるかもしれないけれど、基
本的なルールは、警察チームにタッチされた泥棒は警察の陣地に隔離され、泥棒は捕らえられた仲間にタッチすると彼らを解放することができるという、シンプルながらもなかなか面白みのあるゲームだ。ある日、いつものようにみんなで軽泥をしていると、見知らぬ大人が校庭に入ってきた。30代後半くらいの見た目で、体格が良く、坊主頭に顎ひげを生やした、ちょっと怖そうな感じの男だった。ただ、知らない大人が校庭にいる光景は珍しくもないので、すぐに誰も気にしなくなり、逃げ回る泥棒を警察が追いかけ回す。その男は鉄棒の前に座り、僕らが走り回っているのをしばらく見ていた。20分ほどして、不意に男は立ち上がった。そして、走り疲れて小休止している僕らのところに来て、俺も混ぜてくれよ。と言った。僕らの中心的な人物だった純也という男子生徒は、いいよ、と迎え入れるが、僕は冷ややかな目で彼らを見ていた。普通に考えたら見知らぬ大人を参加させるなんてありえないことだけど、OB である中学生や高校生がたまにフラッと遊びに来て、一緒にサッカーをすることも多かったので、知らない人に対する警戒心はかなり薄かったんだと思う。他のみんなもその男を受け入れ、ゲームは再開される。大人の足に勝てるわけなんかないと思いきや、泥棒チームに入った男は大人にしては足が遅く、すぐにタッチされてしまう。陣地を守る役目を任されていた僕のところに歩いてきて。いやぁ、捕まっちゃったよ。子供は足が速いねー。と顎ひげを撫でながら、僕のすぐ後ろの地面に書かれた円の中に座る。人見知りの僕は、正直かなり居心地が悪くて、誰かに役割を変わって欲しかったけれど、今すぐ変わるのはなんか露骨すぎて感じが悪いし、もう少し我慢してから声をかけようと、時が過ぎるのを無心で待つ。なあ、家どこにあんの？突然肩に大きな手が乗せられ、タバコ臭い息が耳にかかる。近所だろ？家族は家にいるのか？質問の意図がわからず、恐る恐る振り返ると、男はニヤニヤと下痢た笑みを浮かべていた。僕はゾッとして、みんないますと言った。すると、タイミングよく、ポツポツと雨が降り出す。そういえば今日は夕方から雨だと天気予報で言っていたのを思い出し、傘を持ってきていないことにも気づく。本降りになる前に帰ろうぜ。純也の意見にみんな賛成し、サッカーゴールのネットにかけていたポシェットなどの荷物をそれぞれが手に取り、帰る準備をする。そして、カバンに荷物を詰め込んでいる僕の耳元で男は言う。俺が一緒に帰ってやるからさ、二人で帰ろう。僕の恐怖心は限界値に達し、悲鳴を上げてしまいそうになるけれど、男の目が笑っていないのに気づくと、悲鳴ではなく涙がこぼれてしまう。他の奴には俺が送ってくれるから先に帰っていいよって。僕の肩に置かれた男の手は、徐々に力を増していき、肩の骨が折れるんじゃないかってくらい強く握られる。もちろんそんな状況で断れるはずなんてなくて、僕は涙声で、おじさんと帰るから先に行って、とみんなに伝える。僕は校庭に残され、男は、よし、行こうか、と僕の手を握りしめる。引きずるように校門から連れ出され、自宅とは全然違う方向に向かっているのに気づいた時には、男の舌が僕の唇を舐め回し始めていた。混乱し、声が出せない。先ほど強く掴まれた方はまだ痛くて、多分逆らったら殺されると思った。髪の毛を掴まれ、薄暗い公園に連れ込まれた僕は、これから何が起こるのかわからない怖さに失禁してしまう。でも、僕はそれ以上何もされなかった。複数人の教師が追いかけてきて助け出してくれたからだ。僕の様子がおかしいことに気づいた純也は、帰ったふりをして、まだ職員室に残っていた先生に状況を伝えてくれたらしい。先生たちは警察にも通報し、男性教師は全員で僕を追跡し、間一髪僕は助け出されたというわけだった。さすがに分が悪いと思ったのか、軽泥の時とは比べ物にならない速さで男は逃げ去り、僕は無事救出されたけれど、その日から大人の男性を見ると冷や汗が止まらなくなってしまう。ついてくる。人生初めて頭のおかしい人に目をつけられた。もう大丈夫とは思うけどマジ恐怖体験だった。市用で街中を歩いてると、向かいからやってきたおばさんとぶつかりそうになる。
かわそうと左右にずれてもなぜか前に回り込むおばさん、あげくこっちの服装をじろじろ。何か？ととうと無言で立ち去ってく。ちなみに当然初対面。何だったんだと思いつつ道を急ぐと、後ろからついてくる。立ち止まって振り返ると、声はかけられないが見える距離にいるおばさん。隠れることもせずこっちを凝視して棒立ち。ゾッとしてダッシュで適当に路地を曲がってまこうとするが、しばらくするとまた遠巻きに現れついてくる。怖かったので用事は取り留め JR で帰ることに。でもどれだけ頑張って人混みに紛れてもおばさんはいる。ついに同じ JR にも乗ってくる。これはマジでやべえやつだとガクブルしつつ、急いで調べて交番が近い駅で途中下車。半泣き状態で交番に駆け込む、親切に話を聞いてくれるおまわりさん。おまわりさんの一人が外に行っておばさんと話をしてくれることに。私はもう一人の若いおまわりさんに別室で慰めてもらう。戻ってきたおまわりさん、なんとも言えない顔をしてて。前に喫茶店で忘れ物したことある？と尋ねられる。一ヶ月くらい前、おばさんと出くわした場所の近くの喫茶店でコーヒーを飲み、出る時にうっかり手荷物の紙袋を置き忘れたことを思い出す。聞かれるまで忘れてた。おまわりさん曰く、あのおばさんはその時隣の席にいて、忘れた私の荷物を勝手に置き引きした人。そして、高級チョコレートの紙袋だったのに中身はゴミだった。騙された。馬鹿にされた。許せない。と、一方的に私を恨む。以来1ヶ月近く、また私があの場所を通りかかるのを、毎日ずっと張り込んでたとのこと。異常な執着に恐怖で言葉もない私、おまわりさんに。あの人何か障害のある方だね。あなたに非はないから大丈夫。とか言われるが全然安心できない。半泣き状態でどうすればあと頭を抱えてると、さらにおばさんに聞き取りしてくれるおまわりさん。すると、おばさんは私のことを顔じゃなく、持ち物と服装だけで認識してることが判明。今日の私の服装が、喫茶店に忘れ物した日のものと同じだったらしい。同じ格好をしなければおそらく目をつけられることはないよ、と教えられる。とりあえず実質的な被害は置き引きされた紙袋、中身は捨てるつもりで忘れてたゴミだけなので、そのままビクビクしつつ帰宅する。おまわりさんは、また目をつけられたら来なさいとは言ってくれた。でも、おばさんに肩通り注意するけど、精神的にあれなので効果はないに等しいから、自衛頑張って、だってさ。なんかもう、置き忘れた紙袋一つでこんなことになるなんて思わなかったよ。同じ服を着ないのは当然として、もう怖くてあの喫茶店付近には寄れないわ。もし家にまでついてこられたら、何をされてたんだろう。自殺失敗。そろそろアウトドアが楽しい季節。みんなのやる気をそぐわけではないが、キャンプにまつわるお話を。2015年、俺が19歳の若造だった頃、俺が住んでる県の半島に海っ口にキャンプ場がある。キャンプ場の奥に林があって、その先は断崖絶壁。磯場になってて、雪型はわからんが魚がよく釣れるらしい。高さはそんなにないが、まあ飛び降りたら死ぬやろって感じ。波も荒くうねりもすごいから、釣り人が溺れて亡くなる事故が数件、過去にあったらしい。名所ってわけでもないんだけど、飛び降りる人も過去にいたとか。夏、会社のお盆休みに友人3人とキャンプに行った。夕飯を食べ終わり、つまみを食いながら酒を飲んでいた。世間も同様に夏休みのはずなのに、人っ子一人いない。まあかなり山奥で市街地から2時間近くかかるし、そこまでキャンプが流行っていなかったのかわからないが、特に気にはしてなかった。で、友人の一人が、林に歩いていく女を見た、とか言うんだよ。幽霊だったら怖いし言わなかったらしいんだけど、もしかすると自殺かもしれないと思い、俺らは林の中に走った。崖の周辺をくまなく探したが、人影はなかった。幽霊だったんだな、と安心していいのか悪いのか、とにかくちょっと嫌な雰囲気に。怖いわとか言いながら固まって歩いていると、崖下から突如。いやー。という女の悲鳴が聞こえてきた。
痛い、痛い痛い、いやー。俺たちはゾッとしたが、もしかすると自殺に失敗したのか?と思い、友人が持っていたヘッドライトで崖下を覗いた。ヘッドライト持ってる人はわかると思うが、性能のいいものは車のハイビーム並みに遠くを照らす。見えちゃったんだよね。岩にぶつかったのか、足がぐちゃぐちゃにひん曲がってる。鼻、口から血をだらだら垂らして、顔が真っ赤に染まってる。思っていたより高さがなく、落下の衝撃で死にはせず気絶し、波をかぶったりした影響で目が覚めたのだろう。外傷は主に足がひどそうで、意識ははっきりしているようだった。痛い痛いと叫び続け、俺らはどうしようもなくただ慌てていた。救急車を呼ぼうにも、ここは圏外。仕方なく二人を残し、俺ともう一人で電波がある場所を探し続けた。車で少し山を降りると、電波が通じたため救急車に連絡。崖から女性が自殺を試みたようですが、生きています。X キャンプ場です。早く来てください。そう言うと、救急車となんちゃら隊、多分レスキュー隊って言ったのかな?を派遣しますと。俺らは崖の上から、今助けを呼びましたからね。海に流されないように捕まっててください。とか、励ますような言葉を叫び続けた。女性はもう何も叫ばず、ただじっと岩場に捕まっていた。一時間ほどして、駐車場に赤いランプが見え、案内するため駐車場に走った。レスキュー隊と合流し、レスキュー隊がなんか長いロープのはしごみたいなものを持って、現場へ急いだ。女性に声をかけ続けていた友人が、黙りこくっている。どうした?と聞くと。たった今、流されたよ。ずっと岩場にしがみついてたんだけど、高波が来てさらわれてった。まだ生きてたから、しばらくもがいてたけど、多分もう、俺、何もできんかった。と涙を流し始めた。警察やレスキューには俺らのいたずらを疑われたが、女性の特徴が1週間前から失踪していた女性のものと一致し、その女性の部屋からは遺書が見つかったことにより、俺らは不問となった。女性の遺体は見つかっておらず、岩場にいた女性を見たのは俺たちだけ。未だに行方不明者として捜索願いが出されている。ザ、自殺の名所って感じの見た目なのに、そうではない理由がわかった。人間、あの高さじゃ死ねないんだな。殺しましょ。横浜での話だったと思う。中学生くらいの男の子と母親が信号待ちをしていた。見るからに大切に育てている息子。でもマザコンチックであったり、教育ママ的でもなく、微笑ましい関係が見ただけでわかる、そういう親子。信号待ちをしていた親子に車が突っ込んだ。車は息子だけを引き、母親は呆然と立ちすくんでいた。周囲の人々が、車の下敷きになった息子を助け出し、救急車を呼び、辺りは人々が取り囲み騒然とした。息子の腕はちぎれ、足は関節がいくつもできたように折れ曲がっている。その顔は苦痛に歪んでいる。助かるかどうかはわからないが、とりあえず今は生きている。すると母親が突然叫んだ。殺しましょ、ね、殺しましょ。このまま生きていても苦しいだけだし、腕もどっか行っちゃったし、足も変だし、殺しちゃいましょうよ、ね、ね、ね。周囲の人々に訴えかける。救助活動をしていた市民が母親に、お前それでも母親かと言っても。殺しましょ。もう一回車で引いてよ。その後は救急車が来て、どうなったかの顛末はわからない。みんな狂ってる。これは2週間ほど前に起きて、今も解決してないことなんです。自分でも何が起きてるのかよくわかってないんですが、よかったら見てください。不気味で、とにかくやるせないです。僕の実家は、住んでるマンションから1時間ほどのところにあるんですが、2週間前に母から、僕宛ての小包が来てるから取りに来いとメールがあったんです。僕は家を出て随分経ってるので、荷物があちらに届くのはおかしいと思ったんですが、母に聞いてもわからないと言われたので、仕方なく先週取りに行ったんです。そしたら、実家が焼け落ちてました。ボロボロの黄色いテープが焼け跡の周りに貼られていて、慌てて家族に連絡しても全然繋がらなくて。何がなんだかわからず立ちすくんでたら、よく知ってるお迎えのおばさんに声をかけられたんです。
焼け跡に虫がたかるから、早くなんとかしろって言われました。家族の安否とか聞いても、知らないとあしらわれてしまって。昔は優しいおばさんだったのに。一度マンションに戻って、付き合いのある親類に連絡しようとしたんですが、誰にも繋がらないんです。いとこたちとも仲が良く、よく遊んだりしてたのに、誰も電話に出てくれないんです。途方に暮れてたら、市役所から連絡がありました。焼け跡をどうにかしろと言われました。家族のことなどを聞いても、部署が違うからわからないの一点張りで。最後に火事はいつ起きたのかを聞いたら、一年前だと教えてくれました。でも、僕先月帰ってるんです。実家に。相変わらず家族とは連絡が取れていません。誰か、僕の家族知りませんか？デマルダーの女。つい一週間前の話。少し前から俺は出会い系アプリにハマっていて、いろんな女の子と遊んだり飲んだり、うまくいった時はホテルへなんてことを繰り返していた。ええ子と会うことになったのもそんな時だった。ええ子の第一印象はかなりの美人。はっきり言ってドストライクの女の子だった。初めて会ったとは思えないくらい楽しめたし、途中からは彼女になってくれたらいいななんて思い始めたくらいだ。時間を忘れて楽しんでいるとだいぶ時間が経っていたようで、そろそろ終電を気にし始めた頃だった。正直このまま一緒に朝まで、なんてことを考えないわけではなかったが、なんとしてもこのことは今後も長い付き合いをしたいと考えていたため。紳士を装い、そろそろ終電だねー、駅まで送ろうか？なんて言葉を彼女に投げかけた。すると。もう少し飲みたいなー。私の家この近くだから飲み直さない？と、世の男たちが女の子との飲み会で一番欲しいであろう回答が返ってきた。え？いいのこんな時間から？部長店の俺はなるべく平静を装い言った。全然大丈夫。私一人暮らしだし。100点満点の回答だった。ここまで来たら善は急げだ。早々に会計を済ませ俺たちは店を後にして、コンビニで酒やつまみを買ってタクシーで彼女の家に向かった。もちろんコンマルドームは常時カバンに入れてあったので問題なしだ。彼女のマンションはわりかし今時のおしゃれな作りのもので、いいとこ住んでるなぁとのんきに思っていた。彼女の部屋に入るまでは、彼女の部屋はいわゆる片付けられない人の部屋。その中でもかなりひどい部類だった。玄関には靴やら傘やらが重ねてあり、部屋の中もコンビニ弁当の空箱やペットボトルのゴミだらけ。さらにその下にはカバンやら服やらが敷き詰められるように散乱していた。彼女は別段気にする様子もなく、ガーッと手でゴミを分けて場所を作ると、そこにコンビニで買ってきた袋を置き。さ、飲もうか？と俺に言ってきた。俺も内心引きつつも酔っ払っていたこともあり、とりあえず飲み始めることに。やはり会話は楽しくとても盛り上がるのだが、時折強い香水の匂いに混じってくる、据えた匂いを感じるたびに、なんでこんな普通で可愛いこの部屋がこんなに汚いんだろう、と思っていた。1、2時間くらいすると俺も彼女も相当酔っ払い、どっちからともなくそういう雰囲気になり、ゴミの中だったが性欲には逆らえずにその場でことに及んでしまった。場所は問題だったが、こんな可愛い子とその日のうちにここまでの関係になれて、彼女になれるのかななんて考えていた。あの最中も彼女は積極的で体の相性も抜群だし、正直最高だったので、ぜひとも長い付き合いをしたいと考えていた。しかしそこからだ。急に彼女の態度が変わっていった。それまで普通に話していたのに、後ろを向いてピコピコ携帯をいじり出し全く俺に話しかけてこなくなった。どうかしたの？と話しかけても。別に。と一言だけ。さっきまであんなにラブラブで盛り上がっていた彼女はどこに？というくらいの素っ気なさだ。急に居心地の悪さを感じた俺は、シャワー借りてもいいかな？と問いかけた。すると彼女は、シャワー壊れてるから。と言ったきりまたしても黙り込んでしまった。内心、風呂どうしてんだよと思いながら、そっか、したらトイレ借りるね、と言い彼女が無言でうなずくのを確認した後、トイレに向かった。彼女の家のトイレはバスタブと繋がってるユニットバスタイプだったんだが、ここもまたひどい荒れようで、かろうじて小便ができる程度のスペース以外は、得体の知れないゴミなどが散乱していてひどい匂いが漂っていた。
バスタブの中にまでゴミで埋まっていて、小屋壊れているわけじゃなくてゴミで使えないだけだろ、と心の中で毒づいた。小便をしながら、この後どうしようかなぁと考えていた時だった。視界の端に違和感を感じた。違和感というか、あってはないものがあるように見えた。ちょうどバスタブと床の接地面のところに、小さい手のようなものが、ゴミの隙間から飛び出しているように見えたのだ。え？かがんで近くで見るとそれはかなり小さく、黒茶色でカキカキに乾燥していた。目を凝らして見てみると、確かに爪のようなものがあった。ひぃ、それ以上それを見る勇気はなかった。俺は彼女に、ごめん用事ができた、とだけ言って逃げ出すように部屋を飛び出た。彼女は特に何の反応も示すこともなく、こちらに見向きもせず携帯をいじっていた。さすがにもう彼女に連絡する気はもう起きなかったが、その日から毎日悪夢を見るようになった。黒い泥水のようなものが入ったお風呂の中から赤ちゃんの声が聞こえてきて、どんどん声が大きくなり、声の大きさがピークに達したところで目が覚めるのだ。俺の考えすぎなのか、もう同じ夢を一週間見続けている。正直オチもないんだが、お祓いやなんかのつてもないしさすがに精神的に参ってきた。なあ、あれは赤ちゃんじゃないよな？迷子。本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。ご来店中のお客様に、迷子のお知らせをいたします。百貨店に勤務していた妻の体験談。すみません、ちょっと3番行ってきますね。3番とは業界の隠語でトイレのこと。妻がトイレから戻る途中、親とはぐれた3、4歳の女の子が、エレベーター前のベンチに腰をかけ泣いていた。少し様子を見ていたが、親が戻ってくる様子もない。お母さんとはぐれちゃった？問いかけ虚しく女の子は泣くだけだった。辺りを見回しても子供を探している様子の人はいない。仕方なくサービスカウンターへ一時預けることにした。女の子を連れて行くと、係がそれはもう手慣れた感じで女の子をあやしながら椅子に座らせる。もう一人の係が妻に簡単な状況を聞いてきたので説明していたが、その間も女の子は泣き止まなかったそうだ。よくあるのよ。泣いちゃって名前聞けないこと。少し困った顔をしながら、係の人は館内放送を始めた。本日もご来店いただきまして誠にありがとうございます。ご来店中のお客様に、迷子のお知らせをいたします。茶色のワンピースと黒い靴をお召しになった3歳ぐらいの女の子が、サービスカウンターでお連れ様をお待ちです。お心当たりのお客様は、2階サービスカウンターまでお越しくださいませ。繰り返します。アナウンスが終わる頃、ようやく女の子が泣き止んできた。改めて名前を聞くと、ユミ、と答えた。ユミちゃん、もうすぐお母さんが来るからね。係はユミちゃんに飴を渡してなだめていた。妻も一安心して自分の売り場に戻ろうとしたところ、女性がサービスカウンターを訪ねてきた。先ほどの放送を聞いてきました。娘が大変ご迷惑をおかけしました。細身で40代後半くらいの女性が係に頭を下げていた。子供の年齢の割には、お母さん随分年いっているなぁと思ったそうだ。ユミちゃん、ダメでしょどこかに行っちゃ。お母さん心配したんだからね。当のユミちゃんはキョトンとしていた。女性が係に頭を下げて、ユミちゃんの手を引いてエレベーターに向かっていく。一部始終を見ていた妻は歩きながら、親子が歩いていく様を見ていた。よかったよかった、ちょっといいことした気分に妻は浸ったそうだ。ふと背後のサービスカウンターが騒がしい。何かあったかと振り返ると、先ほどの係に若い女性が何か声を荒げている。気になった妻はその場に立ち止まった。ですから、私がユミの母親なんです。聞こえてきたのはとんでもない一言だった。妻がハッとしてエレベーターを見ると、先ほどの女性がユミちゃんを連れて乗り込もうとしていた。ユミちゃん、エレベーターのところにいますよ。妻もとっさに大声を上げて指を指した。係二人と母親という女性がエレベーターに視線を向けた。母親を名乗った女性はユミちゃんの手を引いてエレベーターに乗り込む。ユミ、ユミ。母親は名前を呼びながら必死に追いかけていく。係もその後を追いかけていった。だが、無情にもエレベーターのドアは閉まってしまう。妻もこの一大事にエスカレーターを駆け下り、1階のエレベーターに向かった。
1階に降りるとエレベーターがついた後で、母親を名乗った女性がユミちゃんの手をぐいぐい引きながら出口へと歩いていく。誘拐。その二文字が脳裏をよぎる。妻がその女性に向かって走っていくと。すみません、そこのあなた。出口にいた警備員は女性を呼び止めた。どうやら2階のサービスカウンターの係の一人が連絡したようだった。来た、と歩みを止める女性とユミちゃん。申し訳ありませんが、事務所で少しお話をお伺いできますか？と警備員が語気を強めて女性に問いかける。急いでますので。平然と女性は言い放ち出口を抜けようとする。ユミ。背後で母親の声がした。ようやく追いついたのだ。ユミちゃん、行きましょ。視線をユミちゃんに向けることなく、まっすぐ向いたまま言い放った。警備員が再度、すみませんが事務所で、と言いかけたとき。あー、もう少しだったのに。と反響欄になって持っていたバッグを振り回す。止めに入った警備員を突き飛ばし走り去っていった。その光景にそこにいたすべての人があっけに取られた。警備員数人が追いかけ、警察にももちろん通報したが女性を捕まえることはできなかったそうだ。この話の中で、私が本当にゾッとしたのはなんだかわかる？妻がニヤニヤしながら話を聞き終えた俺に問いかけてきた。偽物の母親の顔とか？違う違う、確かに怖かったけどそれじゃない。それじゃ最後暴れたってとこ？あれもビビった。でも違う。ん？ユミちゃんって名前じゃなかったとか？それも違う。でも迷子のアナウンスでは名前を読み上げていなかったのに、ユミちゃんって迎えに来たんだよあのおばさん。マジ？マジだよ。それが一番怖い。でしょ？でもそこじゃないんだよ。私が本当にゾッとしたのはさ。追いかけてきたお母さんに向かって、この人誰？ってユミちゃんが言ったことなんだよね。